けどとラジオでかっこいい。プレミア。その瞳に今僕らの未来が映った。めちゃくちゃうるさい。愛してると呆れるくらいいつもいて抱きしめるから、汚れのない風吹く空を見上げたその時、君が思い浮かべる人がきっと僕でありますように。まずあなただけにはパルセロだけには負けられない、教えてやれ俺らが真珠。パルセロだけには、パルセロっていうのパルセイだよ。パルセロってかちょっと待って、バカかっこいいやんこれ。どれ、あ、マキガのその黄色が、え、あ、これ人工芝居かな。そうやな、たぶん。うん、ポイントかな。うん、こんなんあんねや、かっこいいなこれ。なんか急にそういうの、なんか急になんか人種松本のフットボールを、人種松本のフットボール、池山今日も一つになって流れの俺だった。新種松本のフットを池山なんなんだ急にもう普通に戻るの。ということでね、あのケイドとプリンはラジオ始まりました。すいません、あのふざけましたね。ふざけたの終始ね。ねこれからじゃあ、J リーグのちゃんと歌っていきたいと思います。いらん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 って、いらんってほんまに。個人的大好きなちゃんとは、はい、あの清水エスパルスの、はい、オレオレオレ清水エスパルス、オレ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 。昨日練習試合してきて、はい、左サイドでボール持った瞬間、ドリブルの道が見えました。北田留です。えぐいな。えぐいな。バカ言う。えぐい。ドリブルの道見えた、お前。見えたっす。見えるんや、お前。すごいな。ついに見えたっす。えぐいや、お前。俺、マジで、あの、動画、マジで撮っててほしかった。あの、あそこのクラブ。相手チーム。何対何や。6対3、勝利です。ボロ勝ちやん。ボロ勝ちやん。どうもイカルソネです意味わからんやん。食うけどそこまで来ん。なんか今日やばいな、締まりないな、雨やから。いや、まあそんなもんすよ。いや、そんなやったっけ、うん、こんなラジオ。どうも器用大村です。あ、出た。本当に器用です。おきよです。こんにちは。
神です。意味わかんないです。まあね、今回ね質問コーナー、やってませんけども、ちょっと話したいというか、あったことをちょっと話すかなと。したらね、セシンがエレベーターの1階のところなんですけど、隙間多分あるじゃないですか、多分日本にもあると思うんですけど、うん、その隙間に鍵を落としたんですよね、急に、うん、落としたらしくて、俺知らんくて、なんか家ピンポン鳴って開けたらセシンがいて、うん、まあ、忘れたん鍵と思って、うん、と思ったらやばい、やった、鍵落としてしまった。でも正直その隙間落として、うん、ってなったら俺見てなかったんよ最初は、業者呼ばなあかんからみたいな。でもなんか自力一回見に行ったら、ハヤトとセシンが2人と、取れそうやと、見えてんねんって、見えてるって言うから、で取るとか言って、なんかiPhone のイヤホン、ケーブルのイヤホンの先に針金つけて、でちゃんと重りみたいなのつけてっていうのを作ったんや、あいつ作って、それでなんか取りに行ってたらしくて、ずっとで俺その間でご飯食べてとかでずっといてん、家の中に。だあいつ結構何回も行っては帰って、行っては帰ってしてんねんけど、絶対取れへんらしくて、クソ取れへんみたいな。で俺も食べ終わったし、ほなまあ木を大村が行きましょうかと。そういう、そういった類は僕結構得意な方なんで、まあ、行ってみようか、言うて。で、行って。で、まず降りてん、下まで一回。で、降りたら、人が来たから、乗せなあかんねん。人が来たからな。だからもう、いいよ、乗ってくださいって言って、乗して、上上がって、下持ってきて。で、よし、じゃあ今から作業しようかって。で、まあ、一回見てみてん、実際。だから隙間があんねん、普通に。で、そこの先見たら、落ちてんねん、確かに。ちょうど iPhone のその、イヤホンのケーブルぐらいの長さぐらい。まあまあ深いんだね。深みやって。あ、こんな感じかと思って。でもなんか引っ掛ける部分あるから、もう引っ掛けていけるかと思って。こうやってたら、人が来て、セシンが多分な、乗る人やったらもうなんか勘違いかなんかして、やっぱ人来たみたいな。またどかなあかんみたいな言ってて。でも俺こうやってる時に、取れそうやって余裕で。取れそうやんと思って。こうやってやってて。で、ライト照らしてくれてんけど、セシンが一回離したよ。でもその瞬間に俺かかった見えてん。そうって。おい、セシン、ライト照らしてくれ。かかったって言って、パッて見たらかかってて。ってそのゆっくりバーッと上げたら、そのまま出てきて、1分もかからないうちに終わりました。もうずっとそれまで何十分かかってたのに、彼は、セシンはずっと秒、もう1分かからなかったの、ほんまに取るのにピュッピュッピュッとやって終わりで、救いました。業者呼んでたら何百とかするんかな、ユーロがかかるから絶対、あっこじ開けてとか、救いました。食いました。なんかさ、あでも無理か、いや磁石とかでさやろうと思って周りがもう鉄なんか、それもあ磁石あればいいけど、でもその通して磁石その先つくんかもわからんし、いやめ結構大変みたいな感じだったけど、行ったら秒で取れて、ほでそれで救いました。救ってんな。もう結構そういうの多いんですよね、なんか本番やざんすみたいな。確かにそれはマジだ。鍵だってなくしたらこっちなんかさ一式変えるみたいな言うやんか、鍵なくしたら。それで700ユーロぐらいすんでって言われたんか、うん、鍵なくすな、日本円で言うたら10万くらい。そう、鍵は絶対なくすなって言われてて、鍵なくしたらねえけど下に落としてるからさ、とんでもないな、大変やったり。それをものの1分で、だからもう帰ってきた時もなんかやっぱりマジやったみたいな、あおさめてんのマジやったみたいな、落としたとか言って。俺その時電話もしてて、ちょうどだからもうまあとりあえずまあ後で電話しようかみたいな、業者に簡単に言ってたけど、業者にでも電話したら大変なことだなと思って。でもまあ精神を自分で取るって言ってやってて、まあその釣り竿みたいなのがあったから、うん、余裕で取らせていただきました。なのに UFO キャッチャー別にそんな得意じゃないです。UFO キャッチャーね、むずいよね。あれはむずいな。UFO キャッチャーむずいわ。あれ吹かない。UFO キャッチャー。でもなんかさ、たまになんか見るけどさ、マジでうまい人マジうまいっすよ、ね。なんかもうバカでかい。レビュラー廃盤？レビュラー廃盤です。ニズノのレビュラー廃盤してます。ガチ？だから新しいスパイクができました。ニズの新しいスパイク、
セルヒオ・ラモス選手が履いてますけども、もう履いてたね、もう履いて練習来てたね。でラモスのストーリーにもう水野が指さして最高だぞこれみたいな感じ。やばいな、めっちゃ欧州に広がるんじゃん、ヨーロッパにな。それこそ普通に俺のチームメイト2人くらい履いてるっすね。履いてるやつすげえよけど、多分だけど偽物っす、うん、なんか皮がちゃう、うん、何ネオネオ、うん、でなんか昨日さ劇坂で、うん、水野のレビューやってたんですよ、うん、そのなんか新作発表会みたいなやつやってて、マジで言うたらスパイク作るってなって、多分 どの会社も多分そうなんで分かんないですけど、水野じゃあ作りますってなって、今回のあの名前何だったっけ、名前忘れてた、調べよう。水野の新作のスパイクあるじゃないですか、あの今回出たやつ、水野スパイク、あ、これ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 、アルファ、水のアルファ、水のアルファだけなで、なんかこれ何個かあるらしいんですよ、そのアルファが多分一番何上のね、そうそうそう、うん、で何個かあるじゃないですか。でそれをまあ言うたら開発部っていうの、うん、水野のその新作のスパイク開発部が作って、うん、であれじゃないこれじゃないみたいな、うん、でその新作発表会の時にも、うん、なんか今回のスパイクって5層になってるらしいんですよ。お、これがそう、なんかこう5層になってて、うん、でなんか特殊なスポンジ、うん、みたいなやつをなんか本当は中に入れるスポンジがこう平べったいんですよ、もう全部、うん、でもそこになんか速さを追求するために、うん、こうちょっと穴を開けて、うん、軽くして、でもスポンジクッション性もあるみたいな。で、あの水の独特のさ、あの履いた時の履き心地感みたいな、うん、キュッとしちゃって詰まればね、のなんかやつとかも、うん、素材とかがあるらしくて、うん、でなんか周りのそのコーティングするやつ、言ったらまあデザイン外側に出る部分とかもなんか何個もこう種類あるらしくて、うん、そういうのをこうデザインとか開発部がやってたら、あのまあ一足できるわけじゃないですか、うん、それで、うん、それでもうそれこそアウトソールっていうのは後ろ何ポイントのところ、うん、ポイントのところとかもなんかめっちゃこだわりあるらしくて、うん、三角形で、ね、そう、そのスピードを重視したいから、うん、こうスピード最もスピードを追求したフットブーツとか、うん、だからなんか三角形のあれらしいんですよ、うん、三角形にして、三角形になってる、そうそうそう、にスパイクをしてとか、まあなんか多分いろいろあるんですよ、うん、それを全部作ってったらマジで100個くらいのサンプルができるらしいんですよ、うん、そのサンプルどうしてんだろうね、まあ、昨日俺それ見ててめっちゃ気になった。でもそれあれちゃう、そのサンプル残しとくんじゃないの、もしかしたらさ、これアルファっていうのを今回こう作って一つ何て言うの、これをこれやって思って作るやん、うん、でもさ、そのサンプルバーで見てて、あ、これ別にスピードじゃなくて次は安定性が出たりとか、うん、っていうポイントのあれ形もあるかもしれんから、それがもしかしたら新作で次のアルファの形もっとより良い形につながるとかはあるんやと思う。すごいよね、うん、しかもこれあれやな、形はほんまネオみたいな、うん、見た目はなんていうの、横から見た見た目はレベラーっていうか、うん、やけど上から見たらネオっすね、ネオやね、なんかなんだっけ、履いた時のかかとの素材もモレリアネオ3のやつとか、あ、かかとそうね、そうそう、とかをなんか一応素材は同じのを使ってるみたいなのは昨日言ってたっす。めっちゃ気になるこのスパイク、かっこいいやんこれ、うん、デザインもなんか銀色だけど、うんうん、銀色スパイクってなんかあんまりいいイメージないけど、これなんかいいっすね、意味白に近い感じで、でこのベ普通のこのベラのところ、うん、ジャパンスピリットだよ、かっけ え上から見たらめっちゃかっこいい、見た上からなんかさ、上から見てこれ全体写真みたいな、どうやって見たこれ、上からの写真、ほんまやかっこいい、いいね、
いいんじゃない、ポイント三角形で。スパイクショップ行きたいわ。行きたいな、こっちでもあるやん。こっち来てさ、めっちゃ見つけてん。スパイクなんか興味出てきた。こっち来てからの、うん、もうなんか俺別にスパイクあんま興味なかったんですけど。もうなんや、だって人気っぱっすよ。いやお前だってこっち来たでしょっぱなの練習さ、2キーパーいるんだもんな。誰がわかるの、あのスパイク。 3分の練習に2キーパーで来た時はお前、え、お前それでやんのって。俺あの時ほんまに心配してたからな。ほんまにこれでやんのって。はい。とか言うからさ、え、大丈夫だもん。俺からしたらずっとそれだったから。こいつあんまあれなんかな、その気にせずにするできるタイプの人間なんか思ったら、なんか、あの情はあかんかった。でもあれは、時差もあるし。うそやから。きれい、どうやって、え、かっこいいやん。ここかっこいいで。てかさ、俺水野の、うん、一番いいとこって、うん、なんすか、エリアさん的に。何の話、水野スパイクで、うん、うわこれいいなみたいなポイント。水野のスパイクを見た時にってこと、うん、俺水野自体はあんま履いたことないね、うん、もらったモレリアを履いたことあるのと、ネオ一回自分で買ってっていうか、なんかあれでいいって言われたから大学の、それ買って履いてみたけど、いいっていうのはまず革の質ちゃう、うん、やっぱそこはやっぱ強いやん、うん、いい革使ってって、で靴としてのその信頼感もやっぱあるし、もう軽量化もちゃんとあるしみたいな、軽量されててみたいな、うん、軽いけど潰れへんみたいな、うん、でもらえたからそこまでハマらんかったけど、なんかそれこそさ、さっき言ってたこのスポンジって言ってたじゃないですか、うん、このなんかボコってしたとこがあるんですよ、これね、うん、これがスポンジ、うん、なってて、なんか普通のスパイクだったらこれが全部こう、うん、ベタってなってる、うん、これ穴開けたからちょっとこうボコってしてるらしい。じゃあそのなんていうの、これ多分さ人工やんか、うん、だけどなんか何、柔らかさもあんのかな、いい硬さというか、うん、多分あんだと思う。俺皮あんまあかんのやな、多分いるよ、ね、横に動いたりするから、でできるだけ柔らかい方がいいんけど、人工でも、でも柔らかすぎるの嫌で、柔らかいのとかいい感じの硬さ欲しくて、安定せへんね足が、うん、中で動くっていうか、全然言うて、今とかもう俺すげえもう柔らかすぎて、なんか GT、 ファントム GT 入ってる、そこだけ悩みやな。これかっこいいよね、うん、これかっこいいよ。白に近い銀ってやっぱなんかもうかっこいいな。なんかここのメンバーの誰か帰ってこれ買って帰ってきそう。ちょっと考えてたんですよ。やろ、俺それ思うわ絶対。しかもこれなんか今回の、うん、あの下のポイント、うん、あのポイントの部分、うん、なんか外側の部分がなんか変わってるみたいに言ってたんですよ。なんつってたっけ、これが、うん、なんか本来のものとはまた別のって言ってて、形が違うけどね、うん、いやスパイク奥深って思ったっすね。いや奥深いと思うで、いろいろできるもんな、うん、でもこれが出たあれでレベラはなくなりました。確かに、まあもうそんなもんすよね。何か作ってないんだもんな。うん、だってプーマのエボスピードだって俺が高校3年生の時終わっちゃった。だそれがあるんだって、ウルトラやった時、うん、多分フューチャーとかが出始めて、フューチャーがあれになった、あのウルトラとフューチャー出始めてからもうなんか、まずその前にあれやん、あれ覚えてるっすか、ちょっと一回さ、うん、ソックス型のやつ流行ったじゃないですか。ハイカットってこと？ハイカット、うん、それを真似したやつが出たんですよ一回。プーマ、うん、あれやろ、プーマワンだっけ、プーマワンか、あのここあれやろ、青白のやつ、青白もあるし黒に黄緑、あーあるある、 あれプーマワンだっけ、プーマワン、あれプーマワン、俺それ買ったんですよ、いや、ま、かっこいいやんと思って、で革なんですよあれ、革やで、めっちゃいい革やった、めっちゃいい革で、で俺なんかその抹消学園がそのプーマのあれだから、言ったら試し履きとかもできるんですよ、めっちゃいいやんってなって買ったんですよ。もうなんか履くじゃないですか、
何試合か履くじゃないですか、だんだん柔らかくなるんですよ。もうなんか壊れるあれすぐ。そう、あのペロリいっちゃう。でも人芝で履いてたってのもあると思うけど、でも俺も人芝、まあ、そんな返されてんの。俺もなんかもらってそれスパイクで、足ちっちゃか、足大きかったから、それがちょっとあれやったけど、でもめっちゃもうスッて入るやん、スポット、うん、めっちゃいいな思ってる。レビュラーとか履いてみたいけどな。トメなんかレビュラーとか合うけど絶対。トメはこっちタイプやと思うんだ。6600円。え、そんなやつなの。トレッシュだった。やろうね。え、トメこれ合ってると思うで、このアルファ。履いてみようかな。ネオはちゃうね。ネオちゃう。俺ネオ履いたんすよ。いて。多分細いやんちょっと。でモレリアでもないね。トメ。生かされてない。トメのそのスピードを多分。モレリアは履きやすい。履きやすいは履きやすい。多分あれさ、合わへんやつがおらんやん、うん、なんかちゃうねんな。アルファはこれ多分トムヤいけそうやん。ちょっと日本行ってカマ行くっすね。お前ガチで買うと思うの。あのガチです。じゃあ俺ちょっと頼もうか。いいっすよ、直行で行くわ。あ、でもやべえ、俺あの子との予定あるわ。やべ、ああついに自分から言い出しましたついに自分から言い出しましたよ彼は。あ、やばいって。ほんと困っちゃうわ。三角形だとやっぱちゃうんかな。三角形、ちちちち、はい、全部そうなってます。あ、もうそっちの話してたやん。そっちの話してたから三角関係が思う。初見やん。何やのお前、初見やん。ちゃあそっちは思うやん。だってさ、あの覚えてますか、あの今日スパイクの話しようよ。いいよ。スパイクってやっぱさ、歴史あるよ。歴史あるよ。思い出と歴史があるよ。これ名言。スパイクは、スパイクは思い出と歴史がある。思いだけじゃないな、歴史があるんだよ。俺初めてナイキ履いた日があるんですよ。ハイカット、それこそ。もうハイカット履いたの。俺ハイカット流行った時にハイカット履いてたんですよ。おナイキの。スイカメロンって言われてたスパイク覚えてますか。オレンジと黄緑色。どれ、どっち、マジスタ、マーキュリー。マジスタでもマーキュリーでもない気がする。は、それの履いたことなんかない。マーキュリー、マジスタ、どっちやねん。待ってな、スイカメロン、これっす。いや、スイカメロン映してる俺に。だから見えないお笑いすんのやめてって言ってんの。スイカメロン、いや、スイカメロンやん。だから言ってるじゃないですか、うん、違うやん、スイカメロン色やろ、柄とか。あ、お前言いたかった。スイカメロンを見せても意味ないんですか。そりゃそうやろ、だって俺別にスイカメロンは知っても。そんならそうやって言ってくれないと、うん、言わんでもわかるよね。ダッサイスパイク履いてたんですよ。ああ、マジスタ、マジスタじゃない、オレンジ、これのオレンジ、うん、ベノムやん。ベノム、ベノム、あるじゃん、これの、はい。あ、これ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 、あー、それね。あ、俺これ履いてたんすよ、新しいモデルになった時のやつや。これ履いてたんすよ。お前それ履いてたの、地獄。なんで、もうこれ一回試合出て、うん、これでもう足痛いし。そうなの、なんでまずお前それ練習時に気づかんの。いや、もうなんか、え、エリアさんって呼んだ、呼んでないよ。え、誰の子喋ってる。あ、違う、ないのお前、急にお化けの話してるよお前そう、これ地獄やったな。そんなに。僕はもうナイキですね。小学校の頃はずっとアディダスが、うん、主軸で
俺もアシックスが主軸でした。やらしてもらってて、アイザスは裏切らんと父親がずっとスパイクやった。確かにプレデター入ったゴム割りのゴムつけてたのに、その知らんかな、あんま劣化モデルとか知らん。プレデター、プレデターの劣化モデル、昔のめっちゃかっこよかったよ。であと F50 が、うん、入ってた。その頃 F50 って言ったら取り替えの方しかなかったから、大人よか、大人しかなかったから F30 が俺らで言う、まあ、このプレデターね。そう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 、俺買ったやつ取れたよな、うん、カカも履いてたから、カカも好きやったし、これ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 ベッカムだわ。これベッカムの、あの 蹴るモーションのあれがついてる、ベッカム。うーん、超絶かっこいい。これさ、もう今履いてる人いる？それもないやろって。あ、でもなんかここまで出たりしてるの。それこそ、ね、ラキティッチ履いてるの知ってる、練習中に。ここまで。そうなんですか。びっくりした俺。ラキティッチでいうと、その中盤のあのイニエスタの出したのモデル。あのカピテン。カピテン。カピタン。カピテンや。カピテンです。あれキャプテンと日本の円を。あの人も日本に染まってますよね。だいぶ染まって、めっちゃ好きやろ日本。そこ好きです。もうめっちゃ言うらしいで、日本はほんまにいる。知ってます、セルヒオ・ラモス、うん、ワンチャン神戸あるらしい。ほんまなんそれ、やばないそれ言ったら。金ないね、金そんなであんのあいつら。すごいな、もう水野のトップページがアルファや。当たり前か。当たり前、当たり前でしょ。当たり前じゃねえからな。あ、やばい、極楽トンボ。え、スパイクショップ行きたくなってきた。もう行きたい。いや、俺も行きたいっす。一緒に行く。それはデートしようか。それは嫌です。どうなんこれ、先輩フラリンの、これ先輩誘って。え、これ欲しい。チャーメン降ってきてるやん。お前何、いらんやろそんなキーホルダー。キーホルダーはいらんやろな、水野のスパイクの。何そういうこと言うの。何欲しがってんのお前。俺これでデート行きたいっす。やめた方がええ絶対。お前どこもあれやで、サッカーのサッカーコーチやん。これ一応ユニセックスだからあれっすよ、女性も着用できるっす。それはあれしよう、あのペアルック。モレリアの長財布あんだけど。そう。皮えぐいんちゃう。かわいい。でもお前値段やばない。17,600円であのモレリアの長財布買います。モレリア買おう、それやったら。あ、そう、それ言い忘れてた。そのモレリアっていうか水野の何がいいか。何急に。インソールなんですよ。中？うん。中敷き。安定してるの。中敷きマジでいいんですよね。へえ。なんかもう。特に、まあ、モレリアなんですけど、なんていうのこのサラサラ感というか高級感ある。そうなん、うん、それがめっちゃ好きっていう、いうのを言おうとしたら、多分それ売りなんでしょうね。売ってるっす、インソール。モレリアのインソール、うん、モレリアがいいの、インソール。すごいね。水のアルファね。じゃあこれからあれなんだね、もう水のアルファが一応主流みたいな感じになるんですね。まあそうちゃう。ちなみにもう売り切れてるっす、予約で。そうやな。で来週やろ、発売されるの11月18日。あ、18か。あれ11時からあるじゃない、予約開始か。そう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 、だからもうないっす、ほぼ。でなぜか 26.5 のあの 何サイズって言うんだっけ、そういうのキングサイズって言うんだっけ。なんかあの一番履く王道サイズ。ああ王道の、うん、あのまだ多いんじゃない。あ、まだ多くしてんじゃない。あ、そういうことか。でも一人一足までとか言ってたよ、買えんの、うん、言うたら転売とかできない。固まった。でもキスポ見たらカピテンって書いてる。ん、
カピテンとか言うと。カピテン、呼び方カピテンだし。キャピテン。顔は俺らの言い方。カピテン、ね。あ、ありがとうございます。ここでじゃあ、うん、紹介させてもらおうかな。誰をすか。再びあの男が帰ってきた。ここ音楽変えれるっすよ。ごめん。それでは発表していきたいと思います。今宵再びあの男が。イングタイミング何人で打てなかタイミングいいんか悪いんか分からんけど、あのじゃあ一回もう一回いきますね。そうやな、もう一回お願いします。じゃあここで音楽変わります。音楽変わります。音楽チェンジ。そんなん言わんで、あんま音楽チェンジって言うん、あんま言わんくない。今宵あの男が再びウィーンに帰ってくる。言ったんやけどな、俺がそれ。本田壮之介選手です。こんにちは。こんにちは。こんにちは。どこ行ってあいつ。こんにちは。どこ行った。おい、音だ。いや、本田。おい、音だ。音だ。挨拶してみんなに。本田壮之介です。帰ってきました、彼がついに。やっとヘビーユーザーです。ヘビーリスナーですね。ヘビーリスナーです。彼日本にいる間ね、このラジオ事務中にめちゃくちゃ聞いてくれたんですよこれでもかぐらい聞いてくれたんですよ、はい、ありがたい話です。ありがたい。しかもそのジムでもう何をしてるんですか。しかもそのジムでね、はい、もうめちゃくちゃおもろすぎて、そのそのじゃあエピソードみたいな、エピソードみたいなのある、そのラジオで。エピソードやばかったみたいな。ラジオ一番やばいシーン。いや、ハヤトのカバー事件とか俺の中でのそのツボは、ハヤトのカバー事件とアルミンのコギアルミン。コギアルミン進撃の巨人。進撃の巨人ね確かにね、まあ、カバーはね、まあ、有名な話ですよ、うん、あの僕らの家のね、あのトイレをマーキングするっていう自分の家なのに縄張り意識やるっていうあれ彼いまだに続けてるらしいですよ。いやだって、ね、まだあんたにはしてないですよね。まだ2日っすけど。ああ、すごいですよ。セシーがいつもその後入った時もう大きな声で「おいまたカバーしてやる!」っていつも言ってます。俺ここでこう座ってるやん、だから聞こえんねん。あ、またしてん。あいつ、ハヤトまたカバーしてんぞお前とか。え、どこですかって言ってね。あいつも分かっとない。しかも見えるところらしいよ、普通に。普通に見えねえんで、もう。で、ハヤトが行くじゃないですか。そしたら、あ、本当だって。そうね。喜んでます。なんか知らんけど。まあ、焦げアルミンは有名ですよね、僕らの中で。もう完全にやっちゃってますからね、焦げアルミン。焦げアルミンはもう、あれ、正直焦げアルミンはマジおもろかった。真っ黒で俺な何のことか分からなくて、あのサムネみたいなの。いやあいつが大型巨人に行ってくれたおかげで、行ってくれたおかげでマジ街が救われたんすよ。せやな、せやな。俺がちょっとちょびそれふざけてるふざけてもうたのミサ我々。でもさ、あれは笑うよな、唇ピョーンになってこげこげでさと思ったら息してるね、もうあいつ本当に。それ確かに、あれ走ってる最中にカバーの話とかされたら多分やばいな。やばいな。グーッてこう持ち上げる時とかにそれ来たらまずいな。あれきつい。あいつの熱風はとんでもないですからね。せね、本当に熱風やけど歯に歯やったっけ、どっか挟んでな。やばい、水のアルファ欲しくなってきた。おい、まだ水のアルファのこと言ってんの。水の新作出たやん。どうなん、名前何？アルファ。水のアルファ、うん、ガチレビュラー廃盤になるらしい。レビュラー廃盤で、レビュラーの進化系みたいな感じな。そう、そんな感じ、うん、でもなんかスピードに特化した、最もスピードを追求したフットボール。あ、関係ないな俺には。恐らくそれで言うとさ、やな。でもかっこいい。でも 26.5 あるやん、うん、それで言うとかっこいい。なんかちょっとアディダスっぽいな。
あのそうあのあれ F50 やった作りが F50 じゃない。そうこれでこのこうこことかレビューなの。こここのこれヘラとか。ああまっすやな。でもネオちゃうコパやん。コパコパではないな、ね、コパではないです。なんなのえかっこいいやん、ね、かっこいいやんこれ。こいつこいつさんもこいつ買いよる。人工やろ人工これ絶対買いよる。あアルファ使ってるやん。でしかもこここれ見てジャパンスピード。そんなんじゃなくて。ただ僕だけ僕よりあ合成川川ん合成川川合成日川合成日川これなんて読むのこれ。合成日川じゃん。あ合成日川おそらく一回調べさせてもらいません。比較やと思うのに。あ比較ですね。いやそれは分かった上でボケたっす。合成川川ですか。全然面白くないボケっすね。これ絶対買うやんな。か買えるやん。日本買う。買えよ。買える。日本買えたやつ全員絶対買うやんこれ。なんだから。まあ、トムは絶対買えるし。190だって。何が？約重さ。グラム。モリリアでなもんな。モリリアもうちょっと重いっしょ。200。だって。ちょい。でも俺の持ってるエボスピードあるじゃないですか。100っす。100。あれ100なんや。100。それあれ壊れるくない？すぐ。10試合目どんなエボスピード？あ、10試合限定のやつ、うん、軽すぎたら壊れるよな。はい、ちょっとご飯作ってくれ、俺の。え？どういう…ちょっと…MJ ってこと？いや、追いつけてないです、ソウさん。お前だって、ソウのこと大好きやん。こいつね、あの空港僕、ソウを迎えに行ったんですよ。うん、ハヤトと行ったんですよ。うん、もう、ルンルンマジ？もうずっと、まず自分が空港に来たことにまずいきなりルンルンになってるやろ。うん懐かしいって言ってね、ずっと、うん、ここでって言って、で待ってる間もなんかまだかなーとか言ってずっと気にしがみついて離れへん、この前のところで、うん、ずーっとで、こいつめっちゃ楽しみやなんだけどって言っても否定せへん。普通なんかあるやん、いやいやみたいな。でもずーっと楽しみに持って嬉しいですか。嬉しかったよな。嬉しかったよな。だってあの俺練習終わりに LINE パッて見たら、こいつオフやってパッて見たら、エリアさん何時に迎えに行きますかって来て、俺行く手やねん、もうなんか知らんけど。何時行きますか。いいじゃないですか。ありがとうな、ハヤト。はい、嬉しそうっすよ。そうっす、みんな帰ってきた時も連絡くれれば迎えに行きます。いや、いいわいいわ。どっちかというとお前が遅いやん。ちゃん、お前遅いやろ一番。喧嘩しない。だからクラスの女子入ってくんねん、こんなやつおんねん、クラスの中でな。でも1、3日に帰ってくるんです。1、3日っていうな、1月3日って言え。あ、そういうことだったんですか。意味わからんくないこいつ、1、3日とか。これ操作分かってくれました。分かっとうねこっちも。分かりたくもないけど分かんねん、それ。気持ち悪い今の言い方とか。え、分かってくれたとか言って、で、エリアさん分かんないんだとか言って、エルボー言ったのか思ったか、ほんま。おい、あ、誰のか。今これ確かに。いや、なんかやつ。え、なにこれ。なんやねん、次。待って、ウェーブカップやん。水いらんすか。水いらん。懐かしい。ウェーブカップやん、ウェーブカップ。なにこのポイント。え、ウェーブカップやん。お前知らん、お前このフォーメーション。やばないこれ。ウェーブカップ懐かしいな。めっちゃ昔やん、小学校。森屋在庫ないやろ今。え、そうなん、うん。え、モリリアに在庫ないとかあんの。田中王でしょ。モリリアマジ在庫ないの最近。なんでなんだ、そんな人気なの。あれっすよ、あのもう他のサイトとかで調べると。あれ、水野公式ないねんな。ないない。え、そうなん、うん、楽天とかやったら売ってんねんけど、うん、え、なんで出してないの。そうなんや。なんかプーマまた新しいの出してくんないかな。リゾやん、ね、リゾやん。え、新モデルってこと。それとも新モデル、緑や、新モデル。え、だから今あるモデルじゃなくてこと。今あるモデルじゃなくてこと。フューチャー、ウルトラ、ウルトラ、フューチャーとウルトラか、とは違うってことや。あんま、あんま出えへんのちゃう。だから殴んないで。あれ殴られるようなおじいん。あ、モルリア2ジャパン赤色、出てますね。
モリリアなんでこの全部取り返しかないんやろな。どういうこと？これモリリアってさ、ミックスさ、ネオとかあるやん、うん、3とか。ああ、そういうこと？2の。てかさ、モレ2のさ、ポイント変えてほしいんだけど。わかるですか？あれ、正味人工芝居やな。じゃあ人工芝居、あれもう変えてほしくない？天然芝は無理じゃん。無理無理、海外特に。滑るよな。どうすんの？やっぱあれな。ネオの取り替え持ってるやんか、うん、そっち入っちゃうめん。そっちやな、その特に冬とか。せやなそれ嫌よな。そこちょっと俺聞きたいわ。夏は別にいける、正味。あ、まあ夏はいけるな、うん、だって乾いてるっすもんね、うん、そうそう。でもさ、あの乾いてる時の漏れつの履きやすさったらありゃしない。そうなの。え、わかるっすか？ いつも履いてるから。もうそうじゃん、あんまり。お前だって結構コロコ変わってるやん、うん、それが意味やから俺は。え、それ俺さ、あんまり嫌やねん、変えたくないねん。そのメーカーまで変えるやつが女ったらしのやつ多いと思うねんけど、それは。あ、違う違う、いろんなところを大事にする。お前じゃあそうか、そういうところ出てもてんやん。いろんなところ手出してる感じ。ああ確かに。え、スパイクも女性もってことですね。今まで結構いろんなの、いろんな型スパイク靴これは履いてきました、ね、型って言ってるよ、ね、アディダスです以外は全部履いてるの。いや、アディダス履いた。別に履いてくるのはあるやん。俺も履いてきたもん。アディダスも履いてきたし。今もなおし。並行してな。並行しても履いてるやん。並行してメーカーを変えるっていうのはなかなか珍しい。すごいなと思う。プーマと。だって俺で、なんなら俺、同じメーカーでもちょっと嫌やもん、最近思う。でも最近ちょっと変えたいな思って、マーキュリーにしたい。だからマーキュリーにするってなったらマーキュリーにずっと履いてとかしたい。今何？ファントム。ファントム。GD でもちょっと柔らかすぎて、あれやしな。新しいの欲しいな。でもさ、わかる？こっち来たらさ、滑るとか状況でさ、取り替えにしなあかんとかなるやんか。その時って言ったら、取り替えってあんま履かへん、うん、で、普段履いてるスパイクの方がフィットしてるってやりやすいはずなのに、こっちに球技変えた時の、そのなんていうのな、安心感がなさ。ほんまはこっちでやりたいのに、こっちにしてざるを得へんみたいな。俺あんま嫌やねん。あー、でもどっちも安心感あるっすね。そうなの。いや俺あんま変えたくないよな、こっち履き慣れてて。例えばだから、そうだから、モリリアをずっと履いてんのに、冬場になってきた、滑る、モリリア履いたら滑るからネオにしようかみたいな、この感じとか、うん、でもそれやったら俺はもうネオで練習もする、ずっと、うん、でも例えばホームがパワーファツエンみたいに人工芝居で、練習は人工芝居しかないやん、うん、で試合公式戦でネオ履くのはちょっと嫌な。いやろ、分かるやろ、うん、だから公式戦の時だけそれ変えなあかん。俺今日とかまさに多分変えな無理やろ、正直多分。これが雨引いてって言っても、その日のその週の試合がそれだったらそれずっとあって、その週で俺は、まあ、予想して雨降るかもしれんっつってとか、まあそのグラウンドがこんな感じだからみたいな。あーホームだったらもうじゃあこのスパイクで。それでも嫌やねんな、もうできるこっちの。てか取り替えがあんま嫌なんだよ。俺も取り替えはあんま、取り替え俺はあかん。まあお前前の選手は別にそんな前いらんちゃいらん。俺は滑った命を。俺一回履いたんすよ、ほんまそれだ。俺らマジ滑った命よりやん、正直。それだけで評価。ちょっと行ったらセンターバックのとこ入って受けて、それ滑って滑って取られたよ。人生よ、人生ゲームオーバー。え、マジそれだけで信頼失うから確かに。でお前取り替え履いてたから言ったらまだ分かる。履いてもない、準備できてへんやつってなったらもう終わりやから。確かに。それめっちゃなあんねんな。履き慣らさなあかんねんけど。特にあの芝深くて、あの何、土がブヨブヨになってくるこの季節、うん、地獄。粘土やもんな、もうマジで粘土。でも俺さ、まあトップのグランドってやっぱあれなんかな。いや、そうやろ。いいんかな、うん、それなんのかな。え、だってリッツングのあのあれ芝めっちゃいいですよ。あ、そう。ペン芝、うん、もともとあれだったから、プロだったから、うん、あ、そうなん。それ用にもうちゃんと整備されるから、うん、2部やったでもさ、こっちの2部とかも1部もさ滑りそうじゃん、見た目、うん、きれいになってるけどさ。でもレアルとかのさは履かへんやん。てかモドリッチが絶対でへんやん。でもベニシウス、あいつずっとやな、あいつずっとやな、うん、てかなんか分かれてんな、結構分かれる。あれなんだよな、推進力やっぱ出したいんだな。でも確かにトリガー入った時スピードちゃう、キレギョンって言う。いや、間違いない。俺特に今トレシュートスパイク履くけど、うん、全然ちゃうな。そのそれだけでちゃうから、振り返ってなったらもっとちゃう。うん、ただ膝への負担えぐいな。うん、その分の足はやばい。足首が痛くなる。うん、そうか、足首負担くんのね。今とかって俺も足首結構気になる。
その問題あるよな、うん、だったらもうずーっともうその試合はもう取り替えみたいな方が、それデイブライディングみたいな。でもね、高校まで俺なんか転職場とかやったことなかったけど、あんまり。ああそうか。でも意識、でも中学校の頃とかもうそれちょっと言われてたの。だ高校で、だ大学かな一番言われた。そのすべディフェンダーは絶対取り替えはる、うん、そういう試合の時はそれ全て命取りになるから。でも日本やったらまださ、あの天守場用の FG とかでもいい。そう、 FG でいける。こっちとかがゆるゆるいからな、ゆるゆるな。いや今日でもめっちゃ悩む。雨降ってるからもう取り替える。今日結構エグいな。あ、多分取り替えでいける。まあ、入ってるし結構ブルック結構あれですもんね。やばい、ボコってます、ボコってるし、うん、てるし。今日見に行くん、行くっすよ。なんだ、うんが本当よ。スシュン君と俺、いや、スシュン君じゃん。今日は夜ご飯にサムギョプサル食べて、やばい、マジで。スシュン君が作って、おのにじゃん、帰ってくるんだ。帰ってくるの遅い。行く前に食べて、うん、行く前食べんの、うん、あ、何時に出んの。50ぐらい、60ぐらい。え、19時試合ですよね、うん、19時に出るし。お、新しいタイプ。え、どこでもドアでも持ってんのお前。え、どこでもドア持ってたら行ける範囲でしょ。いや、まあまあまあ、作っていくの。その話しましょうや。どの話や。どこでもドアを持ってます。はい、じゃあ持ってます。エリアさん持ってます。ソウさん持ってます。80歳まで生きられます、うん、もう80歳までね、うん、どこでもドアを1回使ったら5年分の寿命が縮みます、うん、今からどこ行きますか。日本行って醤油買うな。え、日本行って醤油買う。アホなんですか。醤油とみりん。いや別にこいつで買ったらいいんですよ。5年の消費と出費してこいつ醤油買う。醤油買う。2ヶ月くらいしか持たない醤油。50まででいいから俺。2ヶ月もねえよ。50まででいい、うん、ハヤトみたいなこと言い出したら。だから6回使う普通に。それで無駄遣いでも。え、来たばっかで何言うてんの。来なきゃいけないんですよ、またそれ5年分ですよ。だから10年ってこと。え、往復で10年だ。あ、じゃあ分かった分かった。往復5年。あ、それやな。何がええねんお前。なんでそれでもなお醤油とかみりんとか欲しなんて。でモレリア日本色よ。モレリア買う。モレツ買う。いらんやろ。お前その頃入ってへんやろ。いらんやろ。あそこにめちゃくちゃあるもん。何足あれだっけ合計。6。6足モレリア持ってるやついます？プロでも持ってへんで、ね、そんなに。もらってたとしても。ホペ色もびっくりじゃん。なあ。え、そう。え、どれ呼べてえじゃんみたいになるやん。絶対。どれ持ってくんみたいな。買われへんからな、こっちで。そうやな。だからまあ持ってきたって。いや、そのなんていうの、スパイク、モレリアみたいに変わらんってなったら、いっぱい買っといてもええな、うん、だって別に新しく欲しくなってきたでならへんよ。買ってあるから。もうこのサッカー言うたらやめる以外ないよ。かっこいいやろ。6足あってもそうそうね。そうだから俺とかトモヤンとかは決まったもんないやんか。しかもモデル変わるとかある。モデル変わるやん俺らって。モリリアはモデル変わることないやん。形ちょっと変わるぐらい、うん、でもあんまないな。モリリアが変わるってないな確かに。モレツは特にモレツだって俺が中学の時とかもずっとあるもん、ね、変わらんと思う、うん、あるあるある。クロスステッチっていつから出たんですか。いや俺結構前からあったよ。あったでもある。あ、そうなんだ。もう俺中学校の頃あったんじゃない。ちなみに選べるみたいな。俺の妹これ赤、赤のモレリア。そうなんこれ。青か青したよ。え、モレリアの青はね。そうあるんですよ。なんかミズのホームページ出てくる。いや、どうだろう。何見てんのお前。何見てんのそのサイト。ミズの公式やろ、うん、俺も公式見てんの。あ、そうじゃん。え、でこれウェブカップ。ウェブカップ。いや、ちゃうと思う。うん、どういうこと。いや、ちゃうんすよ。モレリアな。モレリア赤じゃなくて。赤じゃないっす。あ、青ない、ないけど。いや、青っす。ええけど。そうだよ。妹が履いてんやったら別にいいよ、うん、別にそれで。いや、このモナルシーザーはこれで。あ、俺のモナルシーザーの取り締め前の8250円ですか。高ない。高ない。え、これ川ちゃんモナルシーザーこれ。あのロックダウン時代に
吐き潰してな、吐き潰して前十字仮の断裂した、いやパーパー仮断裂、仮断裂、俺あれで仮脱臼してたからあれ脱臼、仮脱臼じゃない、脱臼やなあれは衝撃的やったな、見てたもん俺目の前で、確かに滑って手残ってそのやばいこうやってボンって落ちて普通に落ちたと思ったよ、ボンっ て, ボンって落ちた瞬間、落ちて立った瞬間にあ脱臼やと思って、あやばいと思ってこうやってやったら動きやったらガリガリガリって入って怖っ、それ以来編み出されたのが冷凍ご飯を、うん、アイシング使うライシングって、ライシング、うん、あの時期は忘れたらあかんよな、絶対忘れたらあかんな、俺は半年からやってんだよ、あの時期はマジ忘れたらあかん、お前も前で別の場所で戦ってたもんな、一人な俺一人で戦ってた、間違いない、一人の辛さ分かるよ俺もそうか一人やと思うな、庶民どうな日本でバリ辛い、いやエグよな、え、ど、じゃあどういうスタイル、ソーさんは俺と多分また別のあれだと思う、そらお前だってロックダウンでやってたよ、俺は動けてたからまだ、うん、え動けてたけどそんなやもんね、だから辛さは一緒やけど多分方向が違うねんな、みんなそうだってさ、試合サッカーで言っててもさ試合出られへん子もめっちゃ辛いよ、もちろん、うん、でそれはさ怪我してる辛さとは別やまだ、うん、でも一緒ぐらい多分辛いと思う、辛いと思うから、いやでも辛かったな、でもトムヤの場合だってサッカーできひんかったよ別に、そのロックダウンでするやつおらんかったよ、あおったおったおった、えそんなに大人数でそれまず禁止されてたやろ、だから無理やったわけやん、でもマジでまずどうするってなってロックダウンだって、しかもドイツが帰ってドイツ行くじゃないですか、2週間後ロックダウンだって、やばいどうするみたいな、でまあトイレットペーパーとか一旦買い集めようと思って、うん、そういうのなんか流行ったじゃないですか、うん、一旦買っとこうみたいな時期やって、そうやなと思って買って、でドイツってなんか水こっちみたいに水道水から飲めない、うんうん、飲めない、あんま飲んじゃいけないから、えよくないです、うん、だからなんか水買うんですよ、うん、6本入りとか、うん、あれを重りにしてなんかもう筋トレとかしたりとかを軽く3ヶ月やって、軽く、ね、2月から7月までだから軽く、ね、5ヶ月か、え5ヶ月やって練習がやっと始まって、うん、でそれでちょっとまあできるようになって、でも試合はやっちゃいけなくて、で10月にやっと再開してみたいな、でまたロックダウン、めっちゃ半端ないなお前、日本帰ったもんね、日本帰ってもなおやん、でその時にそのなんて言うんだっけ、チェスなんていうの、チェスを隣のおっちゃんが教えてくれてロックダウン中にチェスやってた、チェスってでも将棋とかあるやろ、なんかあんまむずくないですね、やること一緒やろ、P、うん、の3円なんかまあまあまああれしてたよな、えどうやったん、その帰ってからも別にそんな動けへんかったやん、サッカーすぐできんかったよ、戻れると思ってなかった、まあ、やろうな正味、まあこっちで帰るときに強くなって帰ってくるからみたいな感じでまあかっこよく帰ったやんか、うん、もういい日本帰るやん、あもう無理やこれ帰られへん、恐れ戻られへんでも正味、いやそれぐらいレベルやと思うよ、だってこっちでも別にちょっと走り出して、いや走れてないほぼ、走ったらあかんって言われたら、で あそうだ、軽く走ってて、そうだから日本帰ったらもう走れるやろで帰ってたから、でも日本帰ったらめっちゃ痛なって、多分湿度とか日本の湿気のあれとか高くなって、うん、飛行機のあれは G とか、飛行機どうやった、飛行機もう分からへん、あったんか分からへんけど、日本も帰ったらもう痛すぎて何もできへんみたいな、でもそこでやむよな、ちょっとやむっていうか落ちるやん、そうそう気持ちは、うん、それ落ちるやん、うん、でまあまあ俺だって6月に帰って一発目友達に会ったの7月の終わりやから、ダウンしてたよ、1ヶ月半あってない、ダウンしてた1ヶ月半ぐらい、普通すぐやけどな、そうやん、帰ってきたら、マジで1ヶ月って長いからな、1ヶ月長いよ、長いでしょ絶対長いよ、24×30、 6、7月がいっちゃんきつかったかな、まあそれ帰ってすぐやもんな、うん、で8月ぐらいからジョギングできるようになって、まあまあまあちょいちょい友達とかも会うようになって、でもあれはマジで友達と会った方がいい、まあそうやな、一人はあかん、なんか一旦紛らわしたよ、うん、そう紛らわさなあかん、うん、そのここの、うん、このあれを、そうそうそう、で笑わなあかん、せやな、一
は笑わなあかんない無理でもね、そうだから笑いとか見た方がいい絶対、うん、その時はいい言葉やな、うん、やっぱ笑わなあかんよ笑わなあかん。あと犬、犬でかいな、犬でかすぎた、犬でかいな、犬はでかいで、多分犬でかいと思う。そう癒し、だ脳に刺激いくやん、可愛いと思うだけでちゃう言うたら脳波が多分出るやん。まあ俺これ研究して分かったね、自分の今回の。だってほんまに終わってるやつなんか可愛いもんお前な。そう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 、でも可愛いと思ってる時点でもうそっちに行ってるから今データ落ちてんのが可愛いプンって分かる。あ、大事なんだろう、そう脳波にこう刺激が必要で、多分。おお、なるほど、それがでかかった。しかもなんかふんみたいな感じだもんね、犬なんて。ふんみたいな、ほんまに直ってない。今お前このラインでお前気をつけろよ。みたいな絞るのお前脳ないみたいな、あるわボケ。クソ可愛いだろ。そうなんですか。いや分かるでしょ、俺もいとこの犬だけは触れるもん。何その限定の犬。この前でもビデオ通話したんですよ。ビデオ通話してビデオ通話とか無理やろ。犬あんま犬無理、全然見えへんな、全然見えへん。どういうこと、見てくれ画面を見えへんやん。ああそういうこと、読んで。でもなんかいとこが映してくれてパーッと見たんですよ。そいつだけ触れるんですけど、見たら消えない。年で、年、うん、ハゲてる。いやもうありえるよ、抜けるしな、その犬種によってめっちゃ多く。びっくりしたな、あれはこんなになっちゃうんだと思って。一緒やろ、おじおばと言っちゃったもん、これもうえもうやばいって死ぬんちゃうっつって。もう年らしい、9歳、8歳。あーまあ結構やな、まあしゃあない、年は、うん。いやでもでもそっからだんだん動き出したんやん。そうやな、8月ぐらいからはまあまあジョギングできて、リフティング、おバカ楽しい。やってたな、リフティングバカ楽しい。なんか一人であの蹴り込んで家でな、蹴り込んであのなんかガチで送ってきてたもんな。そうだからもう見せたいねん誰かに。俺リフティングできるまでなったぞっていうのを。リフティングしてるやと思ったもん俺。別にそんなん言ったらなんていうの、例えば SNS とかにあげても別に俺が言ったら手術した状態とかは知らんから、だからこの知ってるメンバーにここまで来たぞっていうのを送りたいね。いや俺おリューティングしてると思ったもん俺。そうだからリューティングできたと後送って、そっから蹴り込んでるし、蹴り込んでるのとか、えそうっすね、切れてるやろとかみんな話してるやろ。あもういいとこだけでも送ってる。何やでもそうやろ、そんなもんちゃう。そんなもん君のバスケみたいなもんよ、いいとこだけ切り取って載せんだよ。確かにそりゃそうや、確かに確かに。大変お前、こいつそれやるやん、やめろやってことですか。まあいいとこだけは載せたいっすよね。そんなもんちゃう、でもそんなもんや、人に見えるとこなんかいいとこだけや。確かに確かに、やめろ。 SNS とかもさ、いやそうやで、いいとこだけや、いいとこだけ見せればいい。でまああれがそっからあれ、そのなんかサッカー、いやサッカーできたのは9月やな。あの徐々に入ってったんや、9月中旬。でもまあ多分普通のさ、そのプロとか、まあ、学生とかの怪我して前十字とか切ったら、まあ、徐々に対人は以外、最初じゃあパスレーンだけ入ってみたいな、うん、で途中から別メニューでみたいな感じな、うん、普通やったら、うん、でも俺ってさ、まあ、言ったらフリーな状態、うん、でチーム所属チームもない、うん、で練習参加してるとこもない、うん、やからもう言ったら例えばじゃあそうこの日行けるみたいな、夜誘われてパーって行ったらもう寄せ集めのあれやから、じゃあもうゲームしようみたいな、うん、ちょっと体動かしてゲームしようみたいな。ゲームってなるやん俺からしたら、無理やんそんなで。俺いっちゃん最初初めて行った寄せ集めで、その人はなんかそう、まあ多分ゲームとかするけど無理された横でその別メニュー一人でなんかトレーニング、人工芝空いてるからそこで使っていいよって言われて行ったんだよ俺。それやのにその人が着いたらそうゲームできるみたいな。裏切りやそんなって俺。無理やて。そうしかも一人足りひんねんみたいな、地獄入らなあかん、女がおらなあかんやん。そうで俺が「やりませんって言ったらこの20人近くが一人足りひん状態で背中ね。で俺がもし逆の立場やったらお前一人ぐらいその適度でいいから入れやと思うやん、うん、でそれ知ってるから、あ軽くやっていけますよみたいな感じで軽く入んねん。やっぱで一発目の復帰が俺それやで、ゲームやで。やばない。やばかったな。へえ、でも楽しかったなやっぱ。マジやん、どうやばいんすかそれ。でもいやまず普通にできるか分からへん、違う違う怖いって、まずは怖さか、自分ができるか分からへん状態で入るのもなんかもうありえへん、うん、その時点で。でまあもちろんトレッシュとかいいけど、うん、それでまあ対人とかも人をもし突っ込んできたりしたらもう終わりやし。そうやな、うん、それででもまあまあなんとかいけて、まあ
帰り足つったよね、さすがに、もう弱ってるからそれだけ押してるっていうのが分かった、間違いなく分かった。でもなんか一発目その復帰の仕方としていいか分からんけど、それで分かったからね。そうやな、そうやな、多分間違ってんねん、復帰の仕方としては間違ってるもん、ね、そう普通に考えて間違ってんねんけど、その一回できたことによってあここまでできるようになってるっていうちょっと気持ちのあれにはなった、確かにそれはでかかった、うん、でもこんだけ走っとけばまあこの辺まで戻れるだろうみたいな、分かるし、そっからか、じゃあずっとサッカーしてる、そうやな、だいたいまあ週3ぐらいでは平均して、少なくとも週3ぐらいは大人数で蹴れる、うん、あれには呼んでもらってたから、うん、てプラムワンでやってたやん、それあれそれでかない、プラムワン結構がっつりやるとこやし、うん、そうやな、あのプラムワンやしな、しかもみんなやっぱチームとしての目標があるから、うん、みんなちゃんとしっかりやるし、練習も、練習時間バカ遅ない、練習時間遅いな、何の遅い、来れるやろ、無理なの、9時11時やな、仕事とかでしょ、こそんな来れへんもんな、仕事なかなかなんじゃないですか、9時1時で あれ週何、週2、あれ練習は週2か、でも次から その今週の選手の試合結果は FC 寄せ集めじゃなくどこかのチームに所属してる女総の助けの可能性あれが、しかも、まあ今週とか来週はないけど、まあ、再来週ぐらいには練習試合俺が入るから、そうあれ話ですもんね、じゃあそれもあのじゃあ、させてもらいます、だってその頃もうあの試合、まあ、テストスピール練習試合になるけど、その頃の試合だって余ってんのあれやで、もうあの4部と彼だけなんで、僕も終わってるんで、もう来週にはそう再来週からやつね、言うたら試合もし あったとして、だからやります、今までね見れる、さ見に行けるやん俺ら、でも立ち上がり12分だけは気をつけて、みんなが見に来た立ち上がり、オネフェアレッツあれでしたからなオネフェアレッツオネフェアレッツ、正味あのプレーガルテンの雰囲気バカよかって、開幕やしな、ダービーやったしな、あの時めっちゃ楽しかったね、開幕戦ダービー恩田宗之助永田大輝の初その2シャウエン見れるやつ、2シャウエンの俺らもこっちもさテンション上げてさ撮影してるしさ、俺ら行くぜみたいな、もう盛り上げもさ生き生き生きおようとしてたわけやん、そしたら立ち上がり12分、立ち上がり12分でテンション上がったよね、俺もそれ上がるわ、だってみんな来てくれて、うん、であの雰囲気やもんな、そうまあそうやな、やっぱこう入場するときにこうみんなおるみたいなあの感じ、うめっちゃいいやんこれと思って気入ってきたと思って後ろから撮ってな、2人入ってくる、あれが今やね、もうもうオープニングチャンネルのオープニングですか すからね、もう懐かしいな、懐かしいな、だからあの開始12分って言うわ、そうやな俺ら、でもそれ逆に頭入りさ、あの感動また来ますから、次の悲劇にならへんことを言うけど、もうないやろ、もういらんね、もういい、あの時でも開始12分だけは気をつけて、開始12分だけは気をつけて、そうかやっとか、やっとあれやな、やなそうのあれですよ、そういつもあの怪我のため出場なしみたいな、出場なしって書いてやってたから、でもう今はもうそうは消えて名前、そうやな、次はもう入ってきますから、でもなんかやっぱあれやな、敏感になるな怪我には、うん、試合中ももちろん俺一回その自分でうわーっと思ったんが、俺、まあ、ブラマンとか練習参加させてもらってて、でまあ相手がさドリブルとかめっちゃトップスピードバーッとしてきて一回、うん、でその子が俺の前でフェイントしようとした時にボールの上に乗ったの、うん、自分で、うん、で俺の方にこけていたの、うん、でその時に言ったら俺はもう直感的に左足をこうパンって引いて、うん、でそいつをこう手でパンって押して、うん、まあもう全然そのチームメイトの声から、うん、いけるみたいな感じ、すいませんみたいな邪魔できて、でまあ危なと思って、俺もこういうのでやっぱ怪我とかしたらもうシャレなるなと思って、自分じゃないやん、うん、もう相手のあれやから、うん、でそういうのあって、その時になんかチャーチームと寄せ集めみたいなチームと試合したね、うん、試合みたいな練習試合みたいなって、でそいつがあの分かる、ボールさルーズボールになって危ない時にマルセルターンしてくるやつ、分かる、あ分かるよ、これもうギリギリのところで行ける、もう100くらい絶対足踏むやろみたいな感じの、分かる、あ分かる分かる、そうあれやってきて、で俺その時に別に俺さ試合中とかそんな相手にめっちゃその切れたりもせんねん、そんな別にどっちかというとなんか相手のなんかもし俺はヤンキーみたいなやつが言ってきたら別にそういうやつをイラつかせる言葉とかたまに言うけど、うん、自分からなんか文句とか言えへんから基本的には、
で、その時は普通に、お前危ないやろって思いっきりと思って、自分でな。別にそんな俺言わへんのに、お前危ないやろ、怪我するやろって俺切ると思って。で、そいつもなんか、とぼけんねん、そういうやつってやっぱ。で、俺も結構詰めて。その、で、後から冷静になったら、俺なんか、多分怪我に、いや、それはそうやろ。あれになってるから、もう頭の、切れて言ってもてるわと思ってちょっと恥ずかしかったとか俺の中では冷静なやつが勝つっていうのがあるから、うん、最後は、うん、でやっぱ心は熱くやけど頭は冷静にっていうのが俺のモットーやから、うん、プレーのいやそれで言ってたんだ振って出してたモットーからもう鬼のそれをかまし出してでもめでも言うくないその時バーって言ってもいいやろな、まあ、言うのはええけど別にここが冷静だったんやその後にそいつを削るとか、うん、そういうことしたらもうこっちは終わってる行かれてるけど別にそれその場は心熱くやから言うやん、うん、別にその後別に何もせんやんやったら怪我さすとかはもうあかんやんそれはここは言ってもてるけど、うん、裏とか呼んでないですよねさすがにどこの裏よもうねどこの裏っすか J グリーン境の裏体幹裏一旦そこまでいかないの告白えそっちお前ちょっと裏声よ我が脅しやん好きですもったいなでも中学生の時とか相手に試合中にお前タイマー張れって言ってくれってあれダサいよほんまおるよ大阪とか多分多いって多分バカれてるやばない金光大阪はエグい名前出しちゃったお前名前出してるやエグいってでもそんなまあそれ今のじゃあカットするあの K 高校無理やろカットするあ金光大阪ちょちょちょし某 K 高校某けんあれ金光大阪カットの部分もうええやろまあまあ荒れてるとか荒れてるから荒れてる荒れてるからそうやなしゃあないそういなしちゃったわ言われた俺負けてでも正味その結局その試合結果よな試合結果マジでそうその別にどんだけ言おうがそうそうそのな性格とか素性の悪くてもそいつらが強かったらもうそれでしゃあないそれは正義やから、うん、だから俺言う時はそのねちゃんと考えもあのちょけたりする時はそのだってさ負けてんのにバカ言ってもさダサいから負けてるやんと思うやん確かに高校の時はもそのやっぱ俺はそういうチームやからしょっちゅうふざけたことばかり言ってるみたいな俺らがバーンってこう当たった時に倒れてピーってファウルになった時にやばい体幹強すぎたとか言うけどさあれって正味やばいやん言ってること内容俺相手がしたらうざいもんねそううざいやんか、うん、やばい体幹強すぎた味方笑ってんねんけどさ敵俺が敵やったらバカムカつけんやんか、うん、でもそれはもう勝ってるからそうやそうやな結果あるからいいけどおいおい何言ってんやろ思うけど今までで一番ムカついたのがバーンってなってこけてちゃんみたいなで立とうとしてその相手チームが大丈夫大丈夫って言ってきてくれてなんかこいつ優しいやん大丈夫大丈夫頭パリウザイはみたいななんで別に心配してくれてんやんパリウザイなんで頭やんその時は言ったんちゃん俺ちょっと僕脳に障害持っててガチやんって言うガチやんそういうのもまあ試合中にはあるだろうな言ってまうな本来あかんけどなそんな、うん、体感続きだけどまあねそれも負け自分が負けてさうわ体感強すぎやんあいつとかはいいと思うんだけどちょ体感強すぎんとか言うのはあんねんけど体感強すぎた人でも確かにこっちだとどんなんやろなそんなんないからいやなんか日本の方がなんか性格悪いから日本の方が性格悪いあの目の前で言うっすよねこっち、うん、こっちなんかもうファイってファイティング始まるやろなんかカーンって始まるやろ止まんねえもん本当になんかすがすがしいけどああいうのでも俺らもちょっと行かなあかんじゃんやっぱあれなんか日本人が行くと俺ドイツの時行ったったのが乱闘になったんですよこっち乱闘になってえぐいえぐいみたいなで俺が止めに行こうと思って19歳当時バッて止めに行ったらおめえ小さいからどけろとか言ってあのどかされた止めに行ったのに確かに大っきり行く時行かなかったの行く時行かなかったの俺普通にお前ええんやねんみたいなんで日本語で俺ぶっ切るからさこっちあって言ったらお前なんて言ってんのって言われ普通に言われてあ何とか言ってチャイズって言われるそう言われる言われるな
やっぱ言うとこ言っとかな、見せるとこ見せなあいつに舐められて終わるし、そのなファンとかもだってさ、そうあいつ戦ってるやつ、ね、戦ってるやつになるから、お前おるらやとか言ったらもう来るだけで、うん、言うとこ言わなあかん。でもまあ冷静、ここは強いけど、まあ、熱いけど、ここはマジ冷静やから、一旦見せかけみたいなんで言うとこ。ちょっとまあなんか歯止め効かないけどな、一回乱闘になったら。効かんな。さうわそういうのやんの iPad バカ汚いなって綺麗な。まあね、まあ、これでやっと全員揃ったな、また久々に、うん、でも来週第1回じゃん、帰る、確かに一旦集まっとくか、全員でメンバーで、どこででも、まああれっすね、家やったら代金来ちゃう、ここはもう回しするか、みんなでえ回しするか、いいよボール回し、いいよ、いやでもあれ彼一人あのなんか足痛い言うてるやついるやん、フェアレッツツ、フェアレッツツいいやん、写真見してって言ったら、いやあの内出血がなくて、あの見てもあんま分かんない、なんかワンチャン嘘説、嘘説嘘説で知るやつおるやんか一人、いや痛いからそれはやめたら、痛いかな、でもたまに歩くない、その自分らでもさ経験でさ今まで、その時はさバカ痛くてさ、あもうガチこれ無理やってなってるけど、 2,3 日経ったら、あんまり案外いけるみたいな、サッカーやってみたら、うん、あれ走れるみたいな、そうそうそう案外いけるよみたいな、あるやん、あるな、えそれなあいつ、だって俺正味あの膝やった時、俺さ次の日もやばかったやん、おんぶしてもらったやん、ヒルとかにさ試合見に行った時とか、もう死ぬほど痛くて、うやばと思ったけど全然とか頭になくて、うわ行ったと思って、まあ2日後ぐらいに病院行った時にはもう自分で歩いて病院行ってたからさ普通に、で病院行って、逆俺は逆やな、どっちかというと、まあ大丈夫やと思って、そう大丈夫やと思って行った時の、あの医者の、あ前十字の可能性あるねって言われた時の、それでも受け入れられなかったね、えみたいな、あそうなんやみたいな感じだけど、ケイスケさんもまあまあ医者は大げさに言うからねみたいな、まあねそうやん、まあ大体そうやん、まあ、日本でもそうやん、そうで俺もまあ、あそうっすよねみたいな、逆にさこれでさ前十字かもしれないみたいな、みんなに言ってさ内側でしたみたいな、もうはずやん、うん、そのパターンやん、言ったらだから俺絶対そのパターンやと思って、まあ、前十字って言われたけど正面いけるやろみたいな感じでみんなに言ってて、うん、で検査結果言ったらガチの前十字で、ズボしちゃった、それはちゃうってなったな、さすがにお前ボケがすぎますやん、お医者さんでもしっかりこうやったら勘弁してくださいよ、言ってお医者さんちゃうですやんってなっての、で次結果聞いたら、あ前十字やから、じゃあもう明後日手術しようかって言われて、手術ってどんな感じだと思って、ふっからすぎちゃった、だってこっちで、そうこっちでってことでしょ、うん、ふっからやな、でも俺もなんか分からへんけど多分受け入れられへんかったやな、うん、そのもうすぐ帰らなあかんっていうの、帰って日本で手術するってなったらもうすぐ帰らなあかん、うん、もう普通に3日以内とかに帰らなあかんかったから、それも多分受け入れられへんくて、お手術じゃあこっち受けますよみたいな感じで受けたねんけど、軽い気持ちで、まあまあ退院2日でさせられて、2日やったな、死ぬほど痛かった、えじゃあこの切った痛みとかやろ、言うたら、そう、あ、ま、そういうこと、 まずそこで腫れもあるけど、まず切ったここが痛いね、切ってるから開けてるし、人生で一番痛かったな今までで、どう痛いんですか、もう寝られへんな、痛くて寝られへんっていうのが2週間続いたな、言ってたな、ずっと寝てへんじゃん、でも目のクマバーンってきて、ガチ痛み止め飲んでも効かへんねん、でしかも家も出られへんから、確かヒルトに買い物とかお願いして行っとったのやつ、うん、あんなの一人暮らしとかって、いや無理やな、無理じゃん、普通に無理と思う、どう買いに行くんって話、無理無理無理やん、これ行けへん、だってウーバーイーツ出れる、出られる、あーそれは出る、だってトイレとか行けるから、うん、暗いでしょ、うん、暗いの、しんど一人暮らしだった、えじゃきついよ、でもウーバーイーツも激ツイーツやろ言うたらそういうやってんやから一回一回ピンポン来たら、てかもうピンポン来て立ってたら遅いから、ある程度の時間予測してこう立って歩いて行ってる間にピンポンぐらいじゃないと、うん、激ツイーツ嫌やな、もう思い出したくないもんな正味、うん、あん時やそうやな、全く動いてなかった時やもんな、うん、でも前十字っていっちゃん最初のリハビリが大事やん、
手術後の、手術後の、まあ手術前リハビリとかもあったらしい。でも俺結構もうすぐパンって手術入ったから、うん、そんなんあんまなかったんやけど、うん、そう、手術前にある程度なんかリハビリして手術にしたら手術後のリハビリも進みいいですよみたいなのがあるらしくて、めっちゃ調べてもらった。膝の可動域、そう、可動域とか、で最初のやっぱ手術後がめっちゃ大事って言ってたから、だから俺ももうめっちゃ1日5回とかを決めてリハビリメニュー、それをもう一緒のことを5回やるみたいな、うん、それ続けてたんやけど、まあまあまあなんとかここまで戻ってこれてたから。まあなるほどね、そうやな、固まってまうもんな。そうそうそう、どうしてもやっちゃうと。確かにそのまんまさ動かさなかったらもうそのまんまよ、もうガチで固まるもん。しかもそれが結構やっぱあれらしくて、血溜まったりとかそういうこと。あ、それもするし、ふくらはぎとかもだから謎に青たんみたいなできんの。あ、そうなんだ。腫れてるからな、もう血が多分巡れへんくなって、動かさないね、やっぱリハビリのスピードも全然人それぞれちゃうから、うん、俺の先輩の聞いた話だったらもうほぼ一緒のタイミングで前十字怪我して手術して片方がめっちゃ早かったらしい。でもその先輩はめっちゃ遅くて、うやばいってなってたけど、結局その8ヶ月後とかになったらその早い方が痛み出てたり、うん、そう、膝の曲がり具合がおかしいまま、 それがほんまや、ちゃんと合ってたか分からない。そうそうそう、そのリハビリが早い、正解とか分かれへん、分からん。結局確かに怪我再発したらもう失敗になるやろうし、それはその人たちも半年後そっちの方が良くても、また1年後また痛くなって、逆かもしれんし。しかもプロでそんなことあるってことは、もうほんまに人それぞれなの多分。そんなんある中さ、ちょうど日本でさ宮市になったやん、あれやばかったな。もう見たからにして分かったやん、あやったと。あともう前十字っていう記事に全部目に行くな、やろうな、ネットニュースとかで。いやそれそれ、宮市のあのリハビリでもあいつもうすぐやってたやん、手術して。バカや。そうなの、もう慣れてるからかしら。そう、慣れてるのと多分。結構もう動かしてやってた。だってさ、こう支えるのがさ、しんどいんじゃないの。そうです。前十字やった時って。あいつ、もうやってたやん。それずっとこうやってたやん。1ヶ月ぐらいやってたやろ、その、うん。ありえへん。ありえへんっていうかもう、ありえてるけど。すごいな。どうなんやろ、慣れてきて、もうそういう、ちゃんとやる。まあ、ここまではやっていいみたいな。やれるっていうのはあんやろな。あとまあ言ったら、トップトップの治療を受けてるんで、リハビリも先生とずっと23年やな。周りからのサポートえぐなかったんで、宮市。確かに。めっちゃ良かっただけに、あれめっちゃ来たもん。うん、代表も行ったのにな。代表で。結構良かったよ、あいつ。ワンチャン。めっちゃワンチャンあったくらい。なあ。そんな見て、うわ、これ、そうもこんなんやもんなと思いながら。リハビリこんなしてんのと思いながら。リハビリペース的にはどんくらいだったんですか。俺は多分ちょっと遅いかな、うん、遅かったかな、うん、そうね、これで遅い。例えば3ヶ月でジョグできるの俺は4ヶ月からやったし、うん、うん、でまあどうなんやろな。でも俺言ったら多分最後らへんちょっと飛ばしたから、うん、一気にサッカーバーンできるみたいな、急に生きるかもしれない。そうそうそう、だからまあでも大体公式戦にものは10ヶ月9ヶ月ぐらいかかるってな、そのレベルにもよるけど、そのガチでやってるって考えたら、うん、でもまあ今それこそ準備期間だから、そうやな、今8ヶ月やから、うん、まあ言ったら開幕でも2月3月やん、うん、だからまあまあ1年ちょうど行くか行かないか、そうやな、練習参加もまあ、しかも だいたい開幕が2月終わりとか3月ってなったらもうちょうど1年後の開幕戦ってなるから、うん、確かにそうなったらまあ、だから開幕戦スタメンとか取れたらもう熱いもんあれやろな。熱いもん、熱いな、1年越しの泣くんじゃんこれ、この時俺でも涙出んねんな、泣きたいねんけど。俺もわかるわ、出ないわ。あ、出ない出ない、この3人出ないですよ俺出るけどな、感動はすんねん、もちろん。いや、あの映画とかドラマとかアニメとかは出ん。あ、俺全く出ん。感動はすんねん。感動してるっすよ。感動してるな、感動してたよな。ナラマンボは感動したよな、うん、感動した、感動してる、感動したっす。泣いた。ハナトゥーセイテレレテテレテレレレテ、次いなくなるせやな、あれは感動したっすね。まあほらみんなで寝ようか言ったらね、ほら寝ようかって言ってほら寝ようかって言ってみんなで寝ようやって言って3人寝てな、触られたもん夜中。ちょい怖い話やで。え、嘘、誰まさぐられた。え、どんなあれでした。誰結構ゴツゴツしちゃって。おーやないかい。お前やっぱそっちだから俺怖くなってる。お前言うなって言ったじゃないですか。お前やっぱそっちかよ。バレたか。お前七番棒の奇跡で何芽生えてんねんお前。そんな話しがってんやんけお前。それこそ結婚式の YouTube とか俺ハヤトと見たんですよ。
あ、俺さ、これ一個言いたいね、うん、俺ラジオ聞いててさ、日本で、うん、あの結婚式のさ、あのなんかさ、訳するやつがいいみたいに言ってたよ、訳？あの結婚式で、チャーフとかなんか子供役とか出てきて、あ、それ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 、今言おうとしてた、あれ俺めっちゃ嫌いな、何が嫌いなんだよ、あの彼、あのそれ見て号泣、号泣あれ何ガチでお前誰やねんってなるやろ。いやでもか、話が話やから、あのさ、それを含めて俺あれ見て感動したよ。いや感動はするけどな、ガチあんなんも絶対嫌やねんけど俺。なんでだ、別にいいよ、演じてくれてんやん、自分の幼少期とか高校生とか、うさんくさい、それがいい。じゃあ結婚式のあの雰囲気だったら多分いいんですよ、絶対いい。あー、なんか懐かしいなってなんねん。まあ俺一切長かったけどね、あれなんや俺のでも横で号泣してるからさ、俺も真剣に見るんですよ。確かに良かった、その結婚式自体、うん、感動はな、感動はするし、でなんかそのさ、お母さんとかがさ、いなくなっちゃってとか病気でとか言うんすよ、それは来るな、うわみたいな、それを想像したらあれなんですけど、まあ、確かに君が言うかねって、何やねんそれ、君が言うかねとは思う、いつないと最終、最終その感情で、誰か死んだとかは別にしよう、感情で泣いたのはそれこそあのファーファーツェの最近やよ、1試合目、そうや、あの時やどの試合、1試合目かな、1試合目、1試合目、後期1試合目、あの引き分けた時、引き分けた時2になった時、おお、俺は見に行ってた、そう、俺は見に行ってた、あれ最後あいつこう終わった後、ここずっとここで泣いてた、おお、なんか初めて何悔しくて泣いた、だって悔しくてっていうか、なんかもう無力さに泣いた、だって2、あの相手 2-0 で、で俺のせい、最後の最後やったやんまあせいでもないけど、せいでもないけど、まあただあっこ止めてたら変わるね、タクティック助ければって思ってとか、まあなんかいろんな感情があり、なんか初めてその無条件に涙が出てきた、無力さ感じた時あかんな、俺初めてですね、あれ。しかもそれまで冬むっちゃやってきてできるだろうと思ってて、うん、自信っていうのもあって、そのなんかギャップにやられた、いろいろあったっすね、確かにな、俺もだから集大決だよ、しょっけろ、あの時無力さ感じて、エスパーしとるけど、え、これ負けたと思って、しかも結構普通に、うん、確かに普通に行かれてましたね、終わった瞬間に本田さんは、俺サッカーで泣いたの小学校6年生、小学校6年生、ああ高3や、選手権、選手権、まあ、選手権はね、うん、でも選手権に関しては俺はなんか言ったら俺決勝で負けたんやけど、俺それまでは基本途中出場で出てて、で準決勝だけ累積1人出たからスタメンやって、で決勝行って決勝だけ出られへんかった、うん、出場なしやったね、でその時になんか俺出れると思ってたから、えと思って、で結構さ決勝ってなったらさ、しかもまだ 0-1 で負けてたから、こうみんなベンチもこうチャンスとかなったらこうめっちゃ見て試合を、足止まるみたいな、自分の足止まるみたいな、でも俺は心の中で絶対自分出ると思ってたから、ずっとアップしてて一人で、でそのまま試合終了して、でまあその時は投げへんかったんやけど、それでコーチがそのお前だけずっとアップしてたなみたいな、見てくれてて、それでちょっと来たな俺、悔しくて、それでまあもちろん動いてたしなって言われて、そうお前だけ最後までアップしてたな、準備してたなみたいな言われて、見てくれてると思って、今鳥肌立ってそれ嬉しかった、まあでもそんなこうなるぐらいは泣いてないけど、うん、涙もボロボロボロって出てきたの覚えてるけど、そんぐらいかな、うん、選手権は一個ね、選手権はもう俺感情おかしなったもん、最後俺も過呼吸になったな、うん、声荒げてたもん、でも結構俺らもその言うたらちょっとやんちゃな子とか、やんちゃな子とかでももう過呼吸になるぐらい泣いてて、うわと思って、ちゃうもんな最後、マジ河川敷でよかった、もう河川敷やもん、あの川の音で俺の泣き声かき消されたけど、何河川敷で試合したの稲妻イレブンみたいなことしないんですよ俺、それサッカーしようぜサッカーしようぜあるけど、じゃあなんか終わりに終わって帰ってきて学校、うん、で帰ってどっちやねん、
帰って着いて、で俺1年生とか荷物戻してたんですけど、うん、それ最後手伝って、うん、でそうなん帰ろうかって、うん、でも帰れないと思って寮だったんですけど、うん、でまあ親とかも先に家帰ってて、うん、で河川敷まあ一回ちょっと一人で一人、うん、あ違う違う当時付き合ってた彼女と行って、うん、今行ったんですよ。で歩いてどっか座って、うん、その時になんかパッて見てそこでよう練習してたんですよ、うん、朝とか、うん、走りとかで、で俺とかもなんかちょっと遅刻とか多かったから、うん、そこで走らされたりとかしてたんですよ、うん、高校あるあるのバスを。でその時のそのなんか景色が見えて、そこでもなんか思い出してやばいとか言って、一回ちょっとその子と離れて、うん、歩いたらもうなんか涙止まらなくなってきて、でもそこにしゃがみ込んだ。無事初めて中3の時も結構泣いたっすけど、高3の時初めてあんま泣いたっす。声荒げて泣くってなくない？ないよな。俺もその時だけど、マジで声荒げてた、ずっと言ったらもう、うん、マジもう喋られへんぐらいだ。俺はずっとあーって過呼吸ならんかった。泣きやめん、まずうわゲロ入ってんじゃん、それ。違う、それ。うわってわけじゃないけど、だからもうなんかもう泣き声みたいなのがずっと出てる。過呼吸とかならなかったけど、とかじゃなくて、もうずっと。ずっと出っ放し。そんな泣きがさ、うわ違う、こんな声ちゃうもっとなんか、今、あれやけど。みたいな。そう、そんな感じも。あの時、僕のこと止まらんかった。勝手に出てきたもん、分かった、分かった。で、あのそうみんなの泣きながら思い出しちゃう人間って出てくるもんな、いろんなこと。それで、あ泣きやんだと思ったらなんかまた思い出してそれに泣くみたいな。選手権は良くないと思う、俺は最後感えぐいよな。最後感えぐい、なんか全て終わってしまったみたいな。別に終わってないのに勝たれへんかったらもう全部終わっちゃうみたいな。もう今日で終わりかってなんもんな。明日から何やねん、何したらいいみたいな。でもやるわけじゃないですか、続くのに。やる人はそれがなんかな、良くないなって思う。いい文化だけど、うん、こっちとかないじゃないですか。だから日本のいいとこである悪いとこである悪いとこって言ってた。だから選手権終わらした方がいいっていうやっぱ意見もやっぱあるしさ、世界で戦いたいんだ、リーグ戦にしろみたいな。全部マジでそう。でもまあ、あんな言ったらさ、最後って分かっててさ、緊張する場面もなかなか経験できんやん。いや、できんねん。俺選手権の言った途中、まあ準々決勝ぐらいの PK 戦蹴った時が今までの人生でいっちゃん緊張したと思ってんだけど。緊張やろ。しかも延長とかから出ていって途中交代で、バカ緊張するちょっと遅くて、ね、PK で監督が順番決めんだけど、そう4番って言われて、4番って結構もうやばいやん。そう、最後ぐらいみたいな。一番行きたくないんだけど。そうで、うガチやんと思って、ガチやんと思う、ガチやんと思うやん、普通に。おで、ガチやん蹴ってポスターだって入ったね。うん、もうしょんべん漏れそうなって、ね、ガチで外して終わりと思って。そうガチやん、ガチったな。でもなんか俺その後にそのスタメンで出てるやつとかに、そう別に外して負けたら誰も文句言わないって言ってくれて、でその次の試合も PK になったんけど、それはめっちゃ落ち着いてくれた。まあまあ PK になってるっすね。そう、2回 PK になって。そうなの。さあ1個下の広告が出たら決勝まで行ってよかった。その履正社がもう最強だよ。履正社最強で最強世代、うん、最強世代でインハイでもまあベスト4、ベスト8まで行って、全国ベスト4がもうその年の履正社の目標みたいな。だから大阪はもう優勝して当たり前ぐらいのメンバー揃ってる。メンバー揃ってる。1年で3、もう3年の試合だから。今見たらジェリーが2、3年、いや林大地、林大地か。あ、そうなんだ。そう、え、そことどこで当たったんですか。どこ決勝、準々履正社は準々、準か、うん、それで勝ったんだ。それで PK で勝って、それこそ準々ってもうそのションベン漏らす、ションベン漏らした時、漏らしかけた時やばいよ。よかった。で、その時に俺なんかその応援してるやつが泣いたね、勝って何人か、うん、そう。それで、あ、チームっていいなって思ったの。俺チームの一体感、せんの。俺どっちかというと出てなかったら、うわ、なんで俺出へんねんって思ってたから、そのあんまその素直に応援できひんかって、うん、まあ今もそうやけど、もちろんそういう人とさ別に応援できるタイプの子もおるやん。だからそういう子らが泣いてて、うわ、めっちゃ一体感あるやんと思って、で
それがちょっと良かったな、やっぱ、うん、嬉し泣きっていいよね、嬉し泣きよな、嬉し泣きいいな、したことない、嬉し泣き、え俺嬉し泣きはないよ、俺あるんですけど、感情爆発してるけど泣きまりか、俺泣きまり、鳥肌立つんやけど、そう、うわーってなるけど、サッカーも勝った時とかもえぐい、そのえ嬉しい泣きならへんの、嬉しい、うわーってなる、な嬉し泣きしたいな、嬉し泣きいいっす、なんかそれこそこの前ラジオで喋ったんですけど、先輩いあ2個上の先輩1個上の先輩、俺らの新人戦じゃない、新人戦じゃない、あのインハイ負けた相手に選手権で、俺らの最後の選手権でベスト8をかけた試合、早めに当たった、めっちゃ早めに当たって、うん、やばいよみたいな、やってもうだなキャプテンみたいな話になってて、でそこで当たるんですよ、で試合前とかに後輩が電車の中で抹消学園終わったなって言われてます、うん、でそれを後輩がこう次の日言って、選手権の日にアホやんまず言うかと思って、でももうなんかみんな知って、それでマジでやろうってでなって、こう立ち上がりもうなんか意外といい試合になって、俺とかその緊張してマジ慌ててもうていや悪いとこ出っ放しみたいな、想像最初の10分とか想像しっかり、俺もなんかやばいみたいな、全然体動かんみたいになって、でもなんかどんどん慣れてくるじゃないですか、で慣れてきてこうバーっていって、最後ほんとそれでまあ早い段階で1点取って、それをずっと死守して勝つんですけど、俺なんか最後の5分くらいで足つって出て、で他のやつ出てきて、もうベンチ応援席みんなでけーみたいな、そこへけーみたいな感じでブワーッ出るんですよ、で審判も出てこないでくださいみたいな感じになって、うん、なって勝ったんですよ、その時にエンドリーで泣いたグッチ嬉しすぎて、ベスト8でベスト8行けただけで、でも相手はもう言ったら、うん、インハイ優勝してるから、うん、そこでもう勝ってえぐいみたいな、それで泣いたっすね、初めて嬉し泣き、うん、嬉し泣きないな、嬉し泣きはないよ、嬉し泣き、嬉し泣き、感動ない、な感動泣きもない、感動泣きもない、感動ないな、悔し泣きぐらいですか、うん、感動泣きはあれかな、小学校ぐらい結婚式いいとこ、いい小学校でなんかいいなと思って、結婚式はいいなと思って初めて泣いた、その結婚式俺あんま経験ないんだ、そう俺もない、だからその1回しかないか ら, だから俺もいとこの大学生の時にいとこの結婚式1回しかないけど、大学生の時のいとこの結婚式は泣いたっすか、余裕で泣かんな、でも大人って言うと、ほんまに何て知ってる人が結婚とかなんか幸せになったいなみたいな、苦労したいみたいなで多分泣くね、あ友達の結婚式でも俺あんま行きたいと思わへん、えそうなん、俺バカ行きたい、俺もう2個逃した、これでこっち行きたいのに行けない、うん、ああ俺も1個逃した、2個逃すことなかった、1個はもう、まあ、ビデオ出演したけど、俺も出たっすね、出たな、あ出た人の結婚式のビデオとか出てもらった、全然知らんやつの結婚式出てまいよと次冬もあったけど、しかも12月24日にあげますって言って、もし俺帰ってクリスマスイブ取ってくんなよ思って、空いてるやん、空いてんねん、もちろんやん、もちろんとか言うな、分からへんやろお前帰った時にどうなるか分からんから、うん、でもまあそこ行かれるかと思いながら、足の水踏んだ後ポンセントで空いてます、あ やかましいわお前、誰が100%で空いてるじゃん、まあまあ行く、まあ行ってた、行ってたと思うけど、そら行く予定だったし、行けへんっつって、でもなんかね、僕親友から来年6月に頭らへんに結婚式あげるからって、親友だよ、親友行かれへんじゃん、行けんの、いやもう帰ってるから、その時多分終わってるしシーズン、うん、一旦帰るから6月頭やし、で友山仲いいから、うん、あの友山で呼ばれて、うん、あの余興頼むわ言われてね、かこいつ会ったこともないやつの結婚式で余興をやるとやることな意味わからん、意味わからんな、他におらんのか、いやでも俺は結果残すっすよ、ちょっと今から考えてこらん、ケーキ入刀とかするんでしょ、だって結婚式って、ちょっと待って、落ち着くお前はせんからえ、なんでお前するつもり、あれ結婚する人だけやで、そうだ、そうなんだ、お前何入刀してんねん、勝手に初めての共同作業ですってやつやろ、あそれでやるんか、あーんってしてこう見つけられるみたいなテーマにしたらやばしょうもなお前アウトやで
もったいないしな、ああいうのやったら。でもっとちゃうことしたいな。貧乏な国とかあんのにさ。いやいや、そういう観点。落ち着けよ、そういう観点でみんな。落ち着けよ、そういう観点でみんな。なんか俺らだけ贅沢していいんか。落ち着け、落ち着けよ。そういう場やろ、結婚式は。やっぱちょっと変えていきたいな。ちゃうことしない。こうやってあーってするけど、ちゃう人にあげちゃうみたいな。あげちゃう、取られて。落ち着けよ、みたいな。とかやって。やってほしい。うん、あれ大体あげる方やんか。女性側が。めっちゃ一口とか、普通の。あ、でかくないみたいな。あ、食えるな。普通やな。もっとべちゃとかそう、なんかでかすぎて食えへんやないかいっていうの欲しいんやけど、めっちゃ食べやすいんや。優しいのわかんないけど、みたいなのやりたい。確かに。いろいろ変えてほしいな。自分で食うとそう、ね、定番の、はい、あ、うん、共同作業え、あーもうあーないのとかそれ怖いな。え、自分で食べるみたいなのやってそれ思んないですね。いいやろ、お前。いやー、結婚式などかよしてんの。でも泣くって結構メンタル的に安定するらしいですよ。一回うえーって泣くの。え、それ好きするからじゃない、うん、人によるやろ。泣けない場合どうしたらいいんだろう。ほんまだな。ひろとさんとかはやととか泣けるじゃないですか。簡単簡単じゃん。一回出したいやん。なんかそれでスッキリするんやったら、うん、別に多分曲流したら泣く。曲となんか映像流したら。思ってないとあかんじゃない。まあ、三髄の方なら。いや、そんなことないって。そんなことないって。三髄の方の男は何高いの。三髄の方がダメ。いや、なんでな。三髄の男こそ別に男泣きしたらかっこいいやん。じゃないの。まあ、じゃあ、どっちですか、エリアさん。どっちになりたいんですか。俺、笑わしたい。何言ってんすか。俺、誰ですか。俺、笑顔にしたい。笑顔にしたい。そうさんとかはもう三髄やん。俺とかはもうなんかもう、お前尿やん。尿やん。男女のハーフのところにある。尿やん。尿って書いて男と呼んでる。もうそれ虹色の方やん。お前なん。なんだな。虹色そう。虹色、虹色。今エリアさんとかはもうなんか、あれ、太陽やん。言うたら。いや、お前もう、人ですらないよ俺。人照らしてみんな。照らしてるやん。あっち。沈め。なんとかはな、敵やけど。そう。冬のな、寒い時とか温めてもらって。でもあれですよ、みんなの心に火を灯してくれるようなあったかい存在はないやから。なんやねんそれ。炭治郎みたいですね。よう言われるねん、主人公やなって。俺の鬼滅で一個マジ思ってんのが、急にないやねん。鬼滅見たねん俺。映画までのあれは見たねん。アニメで。アニメな。無限列車までの。無限列車まではアニメで全部見たんだけど、まあ20話ぐらいあるやん。俺一個マジで嫌いなシーン、炭治郎の。なんか畑みたいなとこで歩きながら泣くシーンを置いたかって言ったことあるよな。なんか聞いたことあるわ。なんか俺はこんなに頑張ってるのにみたいな、めっちゃ言うシーンやんね。その自分の頑張りをなんか認めてもらってませんみたいな。それはあかんな。それはよくない。それやめてほしい。それやめてほしい。そういうもんじゃないやん。そうやねん。ちゃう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 。え、なに？それだってさ、妹も食われてさ、兄ちゃんや。そんでさ、そのあれじゃん。俺は長男なのにみたいな。そう言うじゃん。ああ、それすらもなんか食ってくるじゃん。え、長男なのになんの。ほんまそれ。え、長男なのにな、どういう感じ。何頑張ってたら報われると思ってんの。家族死んでんだぞ全員。じゃあそれはわかるけど、長男なのに何、俺はこんな頑張ってんのに、うん、なんて言いたいのそれは。で、それでお金欲しいか。じゃあ、じゃあ、じゃあ鬼来てるやん。で、もうなんかもう妹も鬼で妹も鬼で、で、それで助けなきゃいけない。いけないんですよ。無力さに泣いてんやったらいいで。でも俺はこんな頑張ってるのに、なんか求めてるやん。求めるのはなんかちゃう。こんな頑張ってんやから。あちゃうちゃう。頑張ってるからなんかじゃないねん。そうやって。そこじゃないねんな。じゃあその無力さすらも、その俺は長男だからもう頑張ろうみたいなのが、え、前向きな来るやん。前向き。そう、前向き。あくまでも前向き。え、そうね。今聞いた時に別に前向きじゃなかったよ。こんな頑張ってるのに、なんでこんな感じなんてなってる。認めてほしいんじゃない、その自己需要っす。何自己需要って。その自分で自分を受け取る。ちょっと俺見てみな、分からへんわ、どっちの判断。俺できんから。俺できんよ、その判断は。あれでしょ、あそこの家行くときでしょ。なんか、うん、お化けっていうか怪物が出るときの家で行くシーンが多分。そのシーンが最初らへんか。最初の方。まだ見せる。守れへんかったとかじゃなくて。なんか炭治郎のあの主人公は何
日本の主人公みたいな。どっちかというと、まあ、ドラマとかアニメとかもそうなんやけど、主人公が天才キャラが好きやねん。そっち系、ね、うん、そっち系のが好きやねん。だからあのドンくさいやつがほんま嫌い。でも主人公大体そういうのじゃないの。まあ、ルフィとかは別に強いやん。ルフィ、あ、そうやな、ちょっとジャンルちゃうな。そう、ジャンルちゃうやん。たまにどんくさい主人公とかおるやんか。でもそれじゃあ東京リベンジャーズとかどうしたん。あ、ちょっとどんくさない。だって弱いよ。あ、弱いな。まあまあでも、あ、まあまあ、いや東京リベンジャーズ何やろな、他どういうのあれ、アニメとかじゃん。嘘食いとかわかる。わかるよ。ああいう主人公天才やん、うん、ああいうのは好き、うん、とかゼロとかデスノート。あ、見てないです。あ、ゼロってなんだっけ。S だっけ。 N? 普通何が何そのアルファベットで答えろみたいな。いや、2やろ言うたら。別に普通にデスノートでいいやん。主人公頭やん。デスノートでいいやん。デスノート、 S ノート、僕ノート。最悪や。最悪や。天才系のやつなんだろうな。言うたらあれやん、言うたらルパンとか。ああ、ネットリックスのルパン。あれもちょっとやろ、うん、コナンとか。コナンはちょっとなんかちゃうな。天才というか切れ者やろ。配球とかは。配球は好きやな。配球マジで最高じゃん。配球最高だって。俺らめっちゃ見てたよな、はい、配球はマジで最高。あ、見たけど。だってさ、俺らバレーしようって言ってたよ。言ってたよ。めっちゃバレーしたな。あれはやりたなるやろ。でしたったら行くわよ。ガチャところで平凡な俺よつって。いや、バレー下を向いている暇はあるのか。ビーチバレーしに行くや。ビーチバレーしたいな。マジしたい。リンケ咲いてい。や、廃棄は素晴らしい漫画やな、あれは。あれ素晴らしいな。急に展開変わる。俺正直終わりも好き。終わり好き。終わり好き。終わり方もいいよね。いい終わり方やった。あのなんかあのまま高校バレーで終わるんじゃなくて、一旦別にオールそっからさ、言ったら続けようと思ったら無限に続けない。続けるよ。それはだるいやん。それをピタッとちゃんと終わらして、しっかり飛んで何年か後に、うん、でそれで最後いい終わり方で終わる。飛び方もなんか良かった。そうやな。で、あのその飛ぶ、しかも最後日本代表に飛んで相手アルゼンチンで相手もいて、うん、最高だったな。あれ最高やったな。配球は最高やな。めっちゃおもろいな。ひなとかバカ成長してんねん。その今まで学んできたことを全て学んできたもん、全部で何でもできるようになりたいって言ってビーチバレー行って何でもできるようになって帰っていい。ちょっと勝つっていうね、あいつに。その試合で敵同士の。もう何が一番あれかって、顧問の先生が先生なんよ。いいきゃ言い方悪なよお前。でもお前あの一言やばないの、負けた時お前だがっていう。そのまま喧嘩しててな、負けが弱さの正面ですかって。そこに入ってくばったの。そしたらあの二人がこう立ってな、で飯食いに行くねんな、泣きながら。マシン泣きながら飯食い。やっぱ飯しちゃいます。あのいいシーン、いいシーン。でも俺最後のあのおかゆはやばかったけど。あ、やばかった。ひなた一人でやってくれ。だって日向いい日になってさ、あれで、で負けたんやで、うん、え、これで負けんやと思って。普通に責任感じてほしいですけどね。どうやって負けたんやあれ。え、だからもういい感じになってて、でも日向が一球なんかポロって、ったんなんかポロって滑って動けへんくて、タイムアウトした時になんか放心状態みたいなやつです。こいつ熱がありますって気づいてなくて、興奮状態で。でもトビだけは気づいてたんですよ。そう、あいつが。お前昼飯の時からおかしかったみたいな。ずーっと見てるから、こいつ熱がありますって。でいや、やりますって言ったけど、ちゃんと休んで次に備えてって言って帰らされて、でそのまま負けて、で責任感じないと、その後こいつちゃんと食べてって言って泣きながら食べてて、で夏が。まあでも一番配球で感動したシーンは、日向がスパイク忘れて、あのマネージャーが靴取りに行ったシーンですかね。誰やったんですか。ここが私の最前線。あのハードルみたいな。ハードルみたいな。ここが私の最前線。田中の将来の嫁さん。そうだよ、言うてたやつやろ。あれマジでおもろいで。西野屋とか結局その後だって漁師になってたよ。旅出てるとか意味わからんやん展開。
って思う。でも確かにそれもいいよな。いい、それ全員がさ、全員がプロじゃないもんな。のもさ、ちょっとやらせやんってなるけどさ、諦めるやつ諦めてるやん。道、それぞれの道行って言ってるのもいいよ。で、最後、あの、言ったら、えりすぐりのやつらだけで試合してる。半端ない。半端ないな。かっけえわ。野球最高っすね。最高や。結構アニメのさ、その名言とかに助けられるときあるよ。あるわ。ああ、わかる。マジわかる。田中とかいいよな。まあ、ところで平凡な俺よ。下向いてる必要は確かにないと思うもん。サッカーやろうぜとかね。いや、それはあんま響くか。なんかチャンもあいつらの場合。確かにな。技芸やん。キラースライドとかファウルですから。それだ。キャーン。もう全然ビビビ。レッドやでしょ。イリュージョンボールに関してはボール何個あんのよ。それ時止めるやつもおるし。タイムかな。これだけで。しかもそれ攻略の世界。それを攻略するって何？動き始めるの。なんで攻略できんの？次の瞬間それ。なんで攻略できんの？キーパーちゃんあいつ出てくんなよ。メガトンヘッドできるっすからね。なんで急にあれな、フィールドになってたあいつ。もう聞いてる外して。でも壁山っていうあの3番のデブいたんですよ。あいつな。俺マジあいつ嫌いで。何があったの？ザ・ウォールするやつだろ。そう。小学校の時3番つけるやつ俺アホだと思ってた。あいつ終わりだよ。あいつ終わり。なんで壁山行くのって思って。お前今背番号何番だ？今16。あ、う、あ、ん。ないやんお前背番号。16っす一応。いや決まってない。大輝は？16。な、わかります？これで。これでわかります？ないんですよ、番号。え、ガチ？俺と、じゃあ、俺が16の時は大輝さん19で、俺が19の時は大輝さん16。なんか回されてる。てか、なんで決まってないの？ほんまそれ。公式戦いけんの？うん。自由らしい、その時。別々で出てんのじゃ。別に基本的には、一人しか入ってない。自分で出るってなったら、大輝さん16で、俺が19。ああ、一緒に出るってなったら。変わってるな、そこは。普通持ちはあるけど、もちろん。だから俺思ったのが、自分の名前入ったユニフォーム欲しい。いや、ね、それ欲しいな。それ欲しい。でもさ、別にサムとかでもあるっちゃうじゃん。ある。そのチーム的にはさ、あるある。でもさ、そのファンショップとかで書いたいよな。書いたい。わかる。あのプレゼントとかしてるからさ。お世話になってるとかにさ、渡したいから。買えへんのがあれ。作るしかない。そうなったら2部いかんがだろ。うん、2部でも、あ、まあ、せやな、ファンショップで買える。それこそビエナとかあんちゃん。ビエナはあるな。スワロフスキのあのチーム。ああ、あれな、あ、キンキン色チルやな。チルやな。チルシは嫌ちゃうでも。もうやばい言うて、バカ遠いし、もう緑しかないよ。最高やん。あそこ長野やから。我々で、俺友達にさ、日本帰った時さ、タイでやってる子にもらったの、日本で。その子タイ3部からで、普通に名前入りのユニフォームを言うだろう。なんつった今。名前入りのユニフォームを頼んだら、言ったらもらえるみたいな。そう、よくないそれ。それで俺一応もらったけど、で、そう、交換しようなみたいな言ってたね。でもないやん、俺とか。そういうの、そういうのしたいな。そういうの、だからいいなと思って、いいや、嬉しかったな。名前入りのユニフォーム欲しいわ。ヒロドがもらって、うん、ああ。でもやっぱあれ、名字入れた方がいいかな。いや、俺名前がいいな。名前の方がいいんだ。あ、俺名前がいい。え、名前の方がよくない？俺の名前が多いです、ね。でも絶対苗字入れられるやん。うん。名前がいいわ。俺って SO で入れんの？そう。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 そてか、まあ、ウーも入れんじゃん、一応。そう。そう。てか、ソウノスケか。ソノスケ？でも絶対、でも、ゾノスケって言われる。ゾノズキ。ソノ。ソノって言われたからな、俺。前の監督に。初めてやな、人生でソノって言われた。だって日本やったらソノって読まないから、まずそうや。そうや。か、ソノスケか、まあ、オンちゃんとかも言われるな。オンちゃん。オンダのオンちゃん。みんななんか、おっちゃんみたいだから。いやかね、ちゃんだけ。俺でもあんま好きだな。ソウさんはソウさんじゃない。名前なぁ。ソウさんっていう人もあんまおれへんしな。ソウくん。後輩俺基本ソウくんやから。でも俺がソウくんって言ったらなんか肝なんやもん。ヒルトとかソウくんやな。うん。エリアくん。なんかお前何言ってもキモい。お前な。俺さん付けなんですよ。え？セシンはエリアくん。エリアくん。
こいつ。エリアさん、そう、なんかな、この前俺のことセシン、エリアさん、ソウさん、セシン、おかしいな、ヒロトさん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 やもんな、ヒロトさん、大輝さん、エリアさん、でもハヤトやん、ハヤト、セシン、おかしいな。でもなんか半年同じチームになって、大輝さんとかもたまに大輝って言うもん俺。試合中とかどうやってんの？大輝、あんまり感じない。おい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 、あんま言えない、あんま言えない。大輝、大輝何分？2人で出たんが10分合計。とんでもない時期でした。だから大輝さんとかは大輝、それ何やね呼び方、お前それ現地のやつの呼び方。大輝なんかあんまり喋ったら、まあ、おかえり総会やからな、これは。だからおかえり会してほしいな。まあまあ時が来たら。彼な、ハンバーガー屋さん、彼めっちゃ言うんよ、ハンバーガー屋さんでみんなでお金出し合ってさ、彼めっちゃ言うんよ。帰る時もさ、あれな、見送りの会やってくれるなと、まあもうそんな別にいいんやでとか、お金出し合ってそんななんかとか別にあれとか、ずーっと言う。俺も一時帰国の一時帰国会やりましょう。なんで一時帰国会やるの、お前何人おんねん。じゃあ何人やらなあかんの。ハヤトはいいし、なんでお前はいるんだ。ハヤトやりたい、こいつマジで一生寝てる。今日も起きた時もさ、うん、まず俺スーパー行って帰ってきてもまだ寝てて、バド起きてで、あっち行ってこっち行って、眠いって言ってた。起きて1時間経ってね、眠いって言ってた。いっちゃん人間がな、その目覚める時やのにな、目覚めて1時間後っていうの、眠いって言って、で多分ほんまに眠い。睡眠の質が低いですよ。時差ボケしたんじゃん。 どこからの1年もだめやで、あいつ空港行って時差ボケしてた。ガチ昨日死ぬほど眠かった俺、言ってた、死んでたもん、夜終始死んでた。そうさ、覚えてる、ハヤトが洗濯終わってますよって。その時俺よかったもん、分からへんかも。そうさ、それそれ、なんか食わなかったみたいな、目って。俺もここで見ながら何やってんの、いつも食わなかったになってんだぜ。ガチあの時死ぬほど眠かった、連呼してたもん、洗濯回してる、洗濯。まず俺が帰ってきて、そこのドアの間見て、そうさんがこっちの方見て変わってるから、ちょけてるやんと思って、パッて開けたら、ハヤトに聞いたら、ガチで寝てるって言って、え、ガチなとか言って、ちょけてる。でもまあある程度時差ボケも治ったな、8時間ぐらいだもんな、多分。うん、今起きようとしてもらって、こいつ昼寝しようとしてた。昼寝しようと、どんだけ眠そうなこいつ。いや、終わる、終わるか、2時やん。お帰りの会ということでね、はい、撮らせていただきました。まあ、お帰り、おはようございます。まあ、まだかな、でもまあ、サッカーしてからピッチに戻って、試合出て、お帰り、やっとやな、とやな。じゃとりあえず一回ハンバーガー屋さんちゃう。美味しいハンバーガー屋さん、ロゴンの。もう黙って、黙って小次郎行こうや。知ってるよ、あのハンバーガー屋。トマヤも女の子と行ったら、だからそういうやつみたいになっちゃうから、そういうやつみたいや、お前行ったん、行ってて、ハンバーガー屋。いやいや、別にそんな、しかもあれやろ、どこのハンバーガー屋、シュテファンプラン、シュワンのとこ、シュワンのとこで、そう、そこそこ行って、めぐみさんじゃないけど、そうそう、こいつも行って、行きたい、こいつも行って、でも肉汁すごいですよ。ね、肉汁すごいっすよって褒め言葉やん、そうそれ。でもって何。じゃあなんか俺にとってはなんか脂っぽかった、重い、高くないですよね。でもどこも重いやろ、パンチえぐい、作るじゃんハンバーガー、パンチあの久保田くらいえぐい、ブレイキングダウンの椅子やんあれ、それパンチちゃうやんけ。黙って小次郎ちゃう、それちゃう、小次郎俺もあいあれな、行ったんですよ、知らない、じゃあ日本行ってたから、あ、すぐ、じゃあバーガーやな、いや、それじゃない、バーガーやな、バーガーやな、ガッツきたい、ガッツきたい、いつ行きます、お前が帰ってから、だからみんなでその15ぐらいやろ、だいたいあんの20ぐらいすんの、バーガーどんくらいかな、わからん、だからみんな3ユーロぐらい出してやってくれたら俺のもう抜くやん、終始何お前ずっと言うてんの。やろ、俺の帰り会なのに俺は払うわけにもいかん。そういうのあんま言うな、邪魔言うなって。でもこっちの文化ってせんな、開く人、開く人が出すもんな、
開く人が出すんですよ。こっちはない12月に開く。じゃあ俺か。俺おらんや。じゃあ俺や。俺や。12月の1日ですか。6日。うわ、対象者俺。対象者俺だけでした。でもさ、俺いなきゃ始まんなくないですか、パーティー。そんなことないな。嘘でしょ。ほんまですよ。そんなことないですよ。お前はいい方が始まるんですよ。知ってます、僕の。知らん。それに関しては知らん。待て待て待て、落ち着け落ち着け。僕の知ってますの知らんやろ。僕のクレイジーランキング2位です。クレイジー番付、ね、まあ、聞いてもらったからね、ラジオ3位、俺3位だし、俺2位、うん、1位だよ、俺らしい。なんでなん、動きがいいやっぱ。いやいや、えちゃんベベ誰だ、え、クレイジー、クレイジーベベ、ベベ、うん、普通ってことでしょ。普通、こんなんがいっちゃうんだよ。正直こんなんがいっちゃう普通は嫌やな。ベベまで考えてなかったな。で、これとほぼ同率がヒロトらしい。うん。セシンか大輝。まあ俺普通やから。大輝さんかな。ベベ、クレイジーベベ。大輝さんはなんか筋が通ってるから。せんな。筋を通したい人だから。うん、あいつわかる。変なことせんもん。うん、せんな。そこの番付は。せんな。筋通し番付やったら1位。1位や。なんやねん、筋通し番付って。マジこれやろ。なんやねん、それ筋取ってるけど。筋ランキングやったら1、筋ランキング、筋ランキング1やろ。何筋ランキングって、なんの玉筋ランキング。おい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 、お前何でも言ってもちゃうねん。このラジオ初めて来たかもしれんけど、何でも言ってもちゃうねん。別にそれ俺っすね、一応譲れんす。お前玉筋ランキング1の自信やんの、なんでな。なんか筋ラインエグいっす。レインボーブリッジくらい綺麗。それ周りやん。御堂筋。周りが綺麗やん。それ周りが綺麗。御堂筋は。何もしてない。は？御堂筋な。ちょ、水差してくんなや。え、終わりましょう。一緒寝てたって。あと5分で。あ、こいつ今から木田さんやん。木田さんの前に今爆睡してたんやろ。ってことでね。じゃあ、ええや。おい。先輩でお前。あんま言いたないの俺も、これ先輩でっていうの。確かにな。もうそういうのやめへん。どういうことですか。先輩とか後輩とか。ほんまやな。いや、もうどんどん言ってそう。そう。いや別に。じゃあ別に呼び捨てくらい全然言ってない。いや俺はなんかさん付けでキャバ。誰のパンツですか。汚すぎやろ。誰。お女や。よかった。捨てよ捨てよ。女や。よかったよ、お前。鍵だよ。かぶれかぶれ。鍵だよ。かぶれよ。かぶれよ。ガチかぶってや。ガチかぶってよ。俺赤パ。かぶれよ、赤パ。かぶれよ。赤パかぶれよ、かぶってみろよ、お前。こうやって俺はいつもいじめられてます。皆さん、助けて。まあ、それをいじめと捉えるか。また会話ごめんなさいな。お前。いやいや、助けて。いじめられてるやつは覚えてない。助けて。あの、無理無理無理。でも、あれマジでイラついたな、なんか。はって全員言ったもんな、3人で。は鼻がムジュムジュする。はやるとこ間違えんなよ。別に俺らの前ではせんでええって。みんなの前だからせんで。だからやばいやん。だからやばいってさ。ここで寝る人はね、そういう。そういうとこあんのかな。あれ俺、パワーで、で、あっこで寝るやつは、あの、すぐ女連れ込むし。誰ですか、君とか。僕はそんなことしないですけど。いやいや、さすがに。お前、暴露されまくってんな。もうやばいぞ、今日、また今日2時間行ったで。もうすぐで。うまいな。もうちょい行くや。ちゃんと来ないから、そんな伸ばしたこういうですね。合わせ。はい、負けやで。だから、負けやで、今の。そうなったら負けやで。そうなったら負けやで。そう、まだ分かってないから分からんけど。何やんの何やんのやめて。俺寝るとこなんでそんなやんの。こうやってやるだけっす。いいよな。するもやなんすか。何やねん。ってことでね、それもやなんすか。それあくまで女が小さいです。そんなもん。そんなもん許しがないんすか。もやさん。マジっすか。いや、マジか。このスタンスだって今。それ無理なんすか。この家やばい。時間がない。この家やばいってもう。まあ終わりましょうか。終わりますか。じゃあチャンネル登録と、グッドボタン、あとコメントよろしくお願いします。はい、まあ、とりあえずそうも帰ってきたので、ここからまたバージョンアップすると思うので、よろしくお願いします。フットゴルフ見てください。フットゴルフほんま見てください。面白いんで。面白いんで。はい。ということで終わらせていただきます。終わり。